はい、皆さんこんにちは、こんばんは、ゆうなです。今日からペルセナ4ザゴールデンやっていきたいと思います。ということで、なんかスイッチとかさ、他の媒体でコンシューマーでは1月に発売されるんだけど、もうスチームの方で、ね、遊べるので、スチームの方でちょっと一足先に遊んでいきたいなと思います。ではやっていきましょう。完全の初見プレイになります。ペルセナ5はね、以前やったんだけどめっちゃ楽しかったよね。なのでみんなで楽しんでいきましょう。今回も素晴らしい学園生活が送れるのかな。では行きますか。音の感じとか大丈夫そう？問題ないでしょうか？ちょっと今ね、 PC でやってるからさ、ちょっと環境が違うから、音のバランスとか大丈夫そう？ OK？ 大丈夫そう？ちょっとワクワク始めよう。大丈夫？ OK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 。めっちゃ楽しみじゃない？ペルソナ5行った時めちゃめちゃ BGM がまた良かったからね。ペルソナ4でもいいね、やっぱ。やっぱりまたおしゃれだね。ヒロキとヨウスケ、こちらがまた仲間になるんだろうな。いい仲間に。チエちゃん元気っぽいな。いいね。ユキコちょっとお嬢様っぽくない？お金持ってそう。ちょっと不良っぽい。ちょっとリュウジっぽかった。あ、なんかモテそう。ちょっとギャル。ナオト、あ、ちょっと知的な感じ。ペルソナ、ペルソナといえばキャラだけど、モルガノみたいなキャラ来たぞ。あいつが相棒になるのかな。ね、いいね。いやいいね。もうなんかオープニングからめっちゃ上がるんだけどね。みんななんかもう今の時点で、あれ？これイゴールだっけ？ベルベットルームの人じゃないのこれ。おじいちゃん出てきた。またようこそ。寝たら行っちゃうのかな、ね、おしゃれすぎるんだよな。そう、刀持ってんじゃん。かっけー。もうすでにめっちゃかっこいいじゃん。ちなみにアニメ版も見てないです。完全初見です。ペルソナ5の時もそうだけど、アニメ見ちゃうとね、あれだからね。やっていきましょう。ポップだね、おしゃれだね。初めからやっていきましょう。ネットワーク接続するし、あ、またさ、あれじゃない、授業の時さ、カンニングできたりとかすんのかな。モードがいろいろありますよっつって、まあセーフティー、まあ、めちゃめちゃ簡単、イージー、ノーマル、まあノーマルで大丈夫かな。どうなんだろう。いよいよなくなる？ノーマルだと。とりあえずノーマルでいいよね。基本的に私配信でやるゲームはノーマルで初見やります。おしゃれなゲーム、そう、間違いない。この物語はフィクションだって。いや違う、現実だと思う。またややこしいこと言うなって。お、なんか良さそうな車、金持ちそうな車だぞ。え、この物語ってフィクションだったのって。いや違うでしょ、私たちの中では現実さ。なんか怖くない？あ、なんか怪しいな。もう車しか今見えてないけど、しかも車の全体も全く見えてないけど。誰？お金持ちそうな人。あ、ベルベットルームじゃないのこれ。イゴール、ようこそベルベットルームへ。あれ、声ちょっと違くない？ 5 の時と。ようこそベルベットルームへ。ちょっと上手くない？あ、この BGM 聞き覚えがある。おお、これはまた変わった定めをお持ちの方がいらしたようだ。私の名はイゴール。お初にお目にかかります。ねえ、ちょっと声違うよね。声変わりしたんか、ファイブで。ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。本来は何かの形で契約を果たされた方のみが訪れる部屋。え、何、契約私は果たさないで来ちゃったってことなの？あなたには近くそうした未来が待ち受けているのやもしれませんな。なるほど、フラグが立ってると。
どれ、まずはお名前を伺っておくといたしましょうか。あ、中の人が亡くなってしまったんだ。あ、そうなんだ、声優さんが亡くなっちゃったのか。え、名字、あ、これね、全部ゆうなだとあかん。名字なんかつける。え、これ本当の主人公のさ名前は。そうだ、前もそうだったけど主人公の名前にしたいんだ。だけど私アニメとかは見てないからわかんない。でもヒロって出てなかった、あれ主人公じゃないのかな。お酒、お菓子代ありがとう。え、なんていう名前、デフォは何なの。なるかみ、ゆう。これ変換で出てくる。なるかみゆうなの。ひらがなにすればいいのか。なるかみで変換。あ、出てきた。そしたら私はそうしたい、世界観にさ浸りたいからさ。ゆうなにするとあの人がゆうなになっちゃうから。で変換でゆうの字はゆう、これか。 OK、オプションだ。 PC でやってるからさ。なるほど。え、神じゃないの。あ、神がさ上だった。え、それ戻れないんじゃない。それ一回戻る。これどうやったら戻れるんだろう。ではあなたの未来について少し。初めオープニングからちょっと一回やり直してもいい。ちょっとそこ終了しますか。データを、はいはい、いいですいいです。ちょっと待って、それは初めはちゃんとしよう。神になってたか、ゴッドじゃなかったのね、上だったのね。でこれで大丈夫。大丈夫か。あ、大丈夫ね。で速攻飛ばそう、飛ばそう。で、始めから説明を聞きますか。大丈夫です。で、ノーマル。なんかイージーの方がストーリー楽しめるって言ってたけど、ノーマルでもいいか。オッケー。なる神だったね、上だったね。大丈夫、速攻いけるっしょ。なるかみゆうなにする。で、ゆうな男の子の見た目でゆうなだとさちょっとさしけるじゃん。だからもうゆうにする。リムジンだねこれ、パリピカっつって。イゴールさん、今回ペルソナ4ではリムジンに住んでるだ。なるかみ、これだ。で、ゆう。リムジンって乗ったことある？一回も乗ったことないし、多分一生乗らない気がする。リムジンパーティーとかやってるパリピおるよね。で、オプションで、これでオッケー？よし、いいね、いいね。これ大丈夫。なるほど。ではあなたの未来について少し覗いてみるといたしましょう。未来が見える。占いは信用されますかな。まあ占いはね。お、タロットカード。常に同じにカードを操っておるはずが、まみえる結果はその都度変わる。私は占いは占い半分信じて半分いいことしか信じないタイプ。まさに人生のようでございますな。あ、タワーじゃない、これ違うかな。塔でしょ。おお、近い未来を示すのは塔の正位置。どうやら大きな災難を被られるようだ。災難だと。そしてその先の未来を示しますのは、うん、
自動で開くシステムがすごいよ。月、三日月、月の聖地、うん、迷い、そして謎を示すカード、実に興味深い。災難、そして迷い、謎。あなたはこれから向かう地にて災いを被り、大きな謎を解くことを課せられるようだ。また名探偵になるか。近くあなたは何らか契約を果たされ、再びこちらへおいでになることでしょう。今年運命は節目にあり、もし謎が解かれねば、あなたの未来は閉ざされてしまうやもしれません。今年中に謎を解かないと死んでしまうってことだよね、これ。私の役目はお客人がそうならぬよう手助けをさせていただくことでございます。恐ろしい、年越せないかもしれないの。そういうこと？ご紹介が遅れましたな。こちらはマーガレット、同じくここの住人でございます。なんかマーガレット秘書っぽいな。お客様の旅のお供を務めてまいります、マーガレットと申します。詳しくはお祝いにいたしましょう。ではその時までごきげんよう。なんだ、私の命も。お、水着めちゃめちゃ楽しそうやん。何この子、さっきのなんかモテそうな女の子じゃない、オープニングにいた。いや、面倒なのも我慢するのも店にも無理、気がしんどすぎ。アイドルなのこれ。この夏は爽やかにスリム、 CM だわ。はい、ではいよいよ今山手線だ。あの子は主人公かな。学ラン？不倫発覚、大人気舞台女優だって。その問題、もうそれがもう謎が始まってんのかな。テレビでもあったよね、不倫。もうみんな知ってると思うが、3月いっぱいでこいつが転校することになった。うん、お前ら話終わってないぞ。転校してきたんだね。音大丈夫そう？多分解散の時ちょっと小さかったかもしれない。ゲームがちょっと小さく感じる？待って、ちょっと待ってね、少しだけ止まるね。少しだけ大きくするか。これで大丈夫そうか。ちょっと待ってね。なんだ、何が見えたの？野草稲葉。野草稲葉、すごい田舎の駅に着いたぞ。おーい、こっちだ。多分ムービー中じゃなくてゲーム中になるとちょっと音がいきなり大きくなるんだな。おう、写真より男前だな。ようこそ稲葉市へ。お前を預かることになってる
堂島良太郎だ。堂島さん、お前のおふくろさんの弟だ。一応挨拶しておかなきゃな。おじさんなんだね。はじめまして。ちょっと点点点もあるんだけど無言もあるよ。コミュ障すぎるだろう。よろしく。しかし大きくなったな。ちょっと前までおむつしてたと思ったが。こっちは娘の七子だ。堂島の龍じゃなく堂島の龍。俺挨拶しろ。別芸になってしまってるじゃん。極道になっちゃうから。奈々ちゃん、ちょっと奈々ちゃんも人見知りなのかな。にちは。うん、にちはって言ってる。こいつ照れてんのか。いて。いい音したな。さて、じゃあ行くか。車、こっちだ。いや、そうだよね。知らないお兄ちゃんはちょっと。あら、スカート短っ。ねえ、落ちたよ、これ。え、こんな田舎の町にちょっと派手な子がいるぞ。ちょっと VK 好きそうだけど。え、自分のじゃない。別に拾っただけだから。首に南京錠つけてる。念のため用意してきた堂島家の連絡先が書かれたメモだ。これは TKB にピアスつけてるな。おい、鈴かもしれない。で、家に車で行くことになった。もう脳内の妄想が止まらないんだけど。うわ、いいね。あ、こんなよくさ、いろんなさ、田舎にあるこういう風景よ。こういうタイプのガソリンスタンドね。うわー、でも民家と近いな。ガソリンスタンド、中央通り商店街。いらっしゃい。でもちゃんとこれセルフじゃないんだ。トイレ一人で行けるか。うん。顔色悪い店員。生きてる？奥を左だよ。左ってわかる？お箸持たない方ね。どうぞ。ののちゃんが左利きだったら。わかるってば。ののちゃん何歳なんだろう。どこかお出かけで？いや、こいつを迎えに来ただけだ。都会から今日を越してきてな。へえ。都会からすか。ちょっとマジガソリンスタンドの店員、これ音楽違ったらホラーに見えるくらい顔色悪いぞ。ついでに満タン頼む。ああ、レギュラーでな。はい、ありがとうございます。あざつ。一服してくるか。ねえ、君ガソリン一体いくらだろう。都会から来るとなんもなくてびっくりっしょ。実際退屈すると思うよ。高校の頃つったら友達ん家行くとかバイトくらいだから。でさ、うち今バイト募集してんだ。え、時給いくら。コイン洗浄ツルピカ。ツルピカって。ぜひ考えといてよ。学生でも大丈夫だから。え、ガソスタのさ、バイトってしたことないんだけどさ、忙しいの大変なのかな。なんか素人目には楽そうに思えちゃうんだけど。でも寒そうだね。仕事しないと。ナナコがこちらを見ている。仲間になりたそうにこちらを見つめている。何この頭行。大丈夫？車酔い？優しい、ナナちゃん。悪いみたい。長旅の疲れだろうか、言われてみると軽いめまいを感じる。どうした、大丈夫か。疲れてる。大したことはない。ちょっと疲れてるかもしんない。そうだね、冬のガソスターは厳しいよね、絶対思うわ。長旅だったろうからな。ま、無理もねえさ。散歩がてらその辺でも見てきたらどうだ。戻ったら声かけてくれりゃいい。私もね、小さいと結構車酔いするタイプだったんだよね。俺はここで待ってるから散歩がてら外の空気でも吸ってくるといい。この商店街は家の近所だからな。店の場所とか覚えておくといいぞ。おう、BGM いいな、おしゃれ。青い蝶にアクセスするとゲームデータをセーブすることができます。青い蝶にアクセス、そんなことある。 B
BGM のレベル大丈夫？なんか多分ボイスって思ったけど、ムービー中のボイスじゃなくて、あのゲーム中のボイスだと思うんだよ。大きくない？この会話大丈夫？あの BGM 中のボイスとこのボイス合わせると、多分これ通常会話うるさいかも。戦闘、戦闘の時もボイスがでかいかもしれないんだけど、どう思う？BGM ちょっと大きいかもしれない。おしゃれなんだけど、これで BGM 一段下げる。こうするか。大丈夫。さっきね、あの PC 内で音を上げたから、全体的には音はっきり聞こえるようになったと思うんだけど、いい感じ。 OK。 さっきの女子おるやん。ハードロック、あ、蝶々じゃない、あれ青い蝶。あれ、どっかで会った駅で。ああ、あの時の。何もしてない、ちょっと行っただけ。行くとこないからうちに来ないか。少女は黙り込んでしまった。気まずっ。家で少女なの？神待ちか。ちょっとこんな田舎でさ、浮きすぎでしょ。この辺りの子じゃないの？商店街に用事かい。疲れてはいるけど何でもあるからね。あ、寂れちゃいるけど、最近じゃ馴染みの顔しか見なくなって。ジュネスさえできればね、便利になったけど、寂しいもんだね。何ジュネスって、ね、コンビニ的なもん。こわもてのやつがいるって。入るのやめとこう。ジュネスって何ですか？姉ちゃん、冷蔵庫のやつ知んない。俺の分がなくなっちゃったんだけど。さっき食べちゃって余ってたんじゃないの？プリンか？プリンなのか？残しておいたんだよ。ごめんごめん。じゃ、もうバイトの時間だから。なんだよそれ、すげえ楽しみにしてたのに。兄弟喧嘩のようだ。同じ学校の子なのかな。いいねこの店。うん、実に田舎っぽくない。男性、程よく不便で程よく便利なんだ。絶妙のバランスだね。やっぱ田舎はこうでなくちゃ、都会から来た人なんじゃない。田舎満喫してる。おばちゃんが店員をしてる。人のような、人の良さそうなおばちゃんね。このガチャ何なんだろうね。このガチャガチャ気になろう。古いカプセル販売機が置いてある。ダイヤルが錆びついてるのか、うまく動きそうにない。ダメやん。多分これで商店街は終わりってこと。お、分かった分かった。じゃあ大体こんなもんがあるよって見てけってことね。いいね、なんか風情があって。ジュネスはなんだの。ジュネスはイオンみたいなやつかな。どうだ気分は。そろそろ車に乗れそうか。大丈夫。イベント中にバックログボタンで会話ログを表示できます。 OK。 今はまだね、何も入れないけど。おじいちゃん結構急勾配だなこの坂。おじいちゃんきついよここ。堂島家に到着。これから1年間自分の家となる場所だ。午後、夜、お、時間が進んだ。寿司買ってくれたの？じゃ、歓迎の一杯といくか。え、堂島さん持ってるのデカビタじゃない？デカビタで寿司食うの。しかし、兄さんと姉貴も相変わらず仕事一筋だな。海外勤めだったか？一年限りとはいえ、親に振り回されてこんなとこ来ちまって、子供も大変だ。まあ、うちは俺と七子の二人だし、お前みたいのがいてくれると俺も助かる。これからしばらくは家族同士だ。自分ちと思って気楽にやってくれ。おっす。いきなり。おっす。お前意外と体育会系か。さて、じゃあ飯にするか。お。ったく、誰だこんな時に。寿司は手で行くタイプなんだね。堂島だ。うん、ああ、分かった。場所は、分かった。すぐ行く。酒飲まなくて当たりかよ。お、酒じゃなかった。やっぱデカビタなんだってあれ。仕事でちょっと出てくる。うん、急で悪いが飯は二人で食ってくれ。堂島さん、お寿司食べないで行くの？帰りはちょっとわからん。七子、あとは頼むぞ。うん。七子
子ちゃんと二人きりになっちゃった。ナナコ、外は雨だ。洗濯物落とした。入れた。こんなちっちゃいのに偉いね。そうか、じゃあ行ってくる。お母さんいないのかな。降るでしょう。では明日のお天気、時間帯ごとの変化です。あれ、お父さんの声、石塚さんの声だったんだ。そうなんだ。西から張り出した雨雲のせいで、明日は終日雨となるところが多いでしょう。いただきます。二人きりになってしまった。お寿司何から食べる派。いや、この感じやっぱ赤身からじゃないの、マグロから。何か話した方がいいだろうか。お父さんの仕事って、これが当たり障りないね。とりあえずは仕事、事件の捜査とか。お、刑事、警察。お父さん刑事だから。かっけー、刑事なんだお父ちゃん。次のニュースです。お父さんがさ、刑事って結構なパワーワードだよね。稲葉市議秘書の生為太郎氏が不適切な女性関係から身体を取り沙汰されている問題。エロそう。しかも生為って名字がやばいだろ。なんか夫人で演歌歌手の柊木美鈴さんは取材に応じ、慰謝料を求め争う考えを明らかにしました。事態を受け、地元テレビ局アイテレビジョンは生為氏と愛人関係とされる所属アナウンサー生為氏の山野真由美さんを全ての担当番組から降板とし、問題解決まで出演を自粛する方針を発表しています。ニュースつまんないね。ジュネスは毎日がお客様感謝で、来て見て触れてください。え、何、野菜とかあるよ。やっぱスーパー的なところ。 Everyday young life ジュネス。なんかさ、地方のスーパーっぽい CM。Everyday young life juness。 Everyday young life juness。 笑った。すごい楽しそう。食べないの？すごい楽しそうじゃん。サブリミナル効果がやばそう。サブリミナル効果がマジやばい。今のカレンダーにアクセスするとゲームデータをセーブすることができる。あ、そうなんだ。ここでもセーブできるんだね。なるほどね。まあ、セーブしとこう。これさ、セリフのさ、自動送りある？自動ページ送りをこれオンにしてみようか。音声に合わせて自動送りしますって。ちょっとこれしましょうか。OK。OK。変更したと決定 OK しないとダメなんだこれ。牛の写真とかあるな。ナナコは戸惑ってるようだ。そっとしておこう。え、勝手になんか家の前、ま、家の中冷蔵庫とか開けていいの。ラッパーカットチャーハンが入ってる。食べてみようか。やばすぎるから。パワーアップすんのかな。嘘、厚かましいやつ。初日に、お世話になる初日に勝手に冷蔵庫のチャーハン食べてんだけど、やばすぎだろ。冷凍食品に違いない味がした。やめとけ、食べといて。なんてやつ。普段あまり使われてないせいか綺麗に整えられている。冷蔵庫に食材が入っていれば、あ、そっか、料理もできるんだね、きっとね。卵のところに謎のクマが置いてある。長旅で疲れてるので歩くのはやめておこう。何、こっち行けんの。もう七子を話してくんないし。2回行ける。どこでもやっていきそうなやつ、ずぶといね。堂島が割り当ててくれた自分用の部屋だ。おーおー、あ、ちゃんとなんかそれっぽいカーペットも引いてあって。もう休むことにしようか。じゃあ、あ、テレビもつけられんの。もう何にもできない、今日は布団ね。はい、荷造りしてきたのかな、自分で。また整えないとね、段ボールを開けて。これ1年過ごさなきゃいけなくなる。うまくやっていけるだろうか。大丈夫だろう。明日からは学校だ。とにかく早く眠ろう。
物置部屋みたいなさ、屋根裏じゃなくてよかったね今回は。ちゃんとした部屋なんだけど。ペルソナ5の時はさ、屋根裏部屋だったじゃん。あ、なに？やっぱ寝るとおかしな世界に行っちゃうの？イゴールに会うのかな、また。なんだろう、怖い。真っ赤なタイルが引いてある。あたりは深い霧で覆われている。とりあえず住んでみるしかなさそうだ。え、こわ、なにこの夢。絶対不安でいっぱいじゃん、引っ越してきてこんな夢見てるってことはさ。こっちも行け、あ、こっち左右行けないのね。まっすぐ進むしかないみたい、ある道に。え、なんかさ、足場が悪くなってきてる、ごちゃごちゃしてる。不気味だね。ん？真実が知りたいって。何？誰かの声がしたような気がする。なんだ？ここはどこなんだ？思春期の夢なのかな？なんかさ、新規に、それなら捕まえてごらんよ。すごい、追いかけられる夢とかは見るけどね。声は奥の方から聞こえる。焦ってる時とかね、走ってる夢とか。何これ、向こう側に誰かの気配を感じる。この先に進みますか、うん、おお、そういうシステムなの。お、何これ。すごい、なんか不気味な BGM が。え、もう武器持ってるぞ。追いかけてくるのは君か。やってごらんよ。なんかレイピアみたいな剣みたいなの持ってる。え、これよく見たら刀か、ゴリゴリのアタック。全然何もしてたくない。ズバーって出た。この霧の中なのに少しは見えるみたいだね。やるしかないだろ。なるほど、確かに面白い素養だ。元ガード、ガードしてみる。でも簡単には捕まえられないよ。うん、求めてるなら、真実ならなおさらね。本命の霧、また霧が深くなった。あたり一帯が深い霧に包まれた。何も見えない。とりあえずガードかな。誰だって見たいものだけを見たいように見る。そして霧はどこまでも深くなる。こわ、何それ。いつかまた会えるのかな、こことは別の場所で。楽しみにしてるよ。意識が遠くなっていく。なんで刀持ってたの。なんか才能あるみたいなこと言われたけど。朝ごはんできてるよ。ナノちゃんが起こしに来てくれる。何やら悪夢を見たような気がする。何だったのだろうか。地蔵庫になってるね、いい感じ。今日から学校だ、とりあえず今へ向かおう。あ、すごい、ほかほかの目玉焼き。おはよう。え、ナナちゃんが作ってくれたの。えらい子、いい子。よしっと、じゃあいただきます。3つと目玉焼き。え、父さんは仕事？食事は君が？朝はパンを焼いて、あと目玉焼き、夜は買ってくるの。お父さん作れないから。今日から学校でしょ？途中まで同じ道だから一緒に行こう。ナナ子はどこかそわそわしている。一緒に登校することにした。なんか家に二人いてさ、誰か人がいるの嬉しいんじゃないのかな。どうなんだろうね。通学路、サメ川、河川敷。あとこの道まっすぐだから、私こっち。じゃあね。かわいい、かわいい。たたたた、癒される。ありがとう。なんかいいな、妹ができたみたいだね。主人公は妹とかいないのかな。まあ両親が出張して、まあ一人でねお世話になるってことはそうかも。なんか股間が痛そう。あれは痛そうだ。そっとしておこう、そっとしておくんだ。すごい飛び跳ねてる。え、どんだけ痛いの。相当痛いっていいよね。私一回男になってみたら、一回殴られてみたいもん。うん、
正門に到着。どんな高校生活が待ってるのだろう。あ、そっか、ペルソナ4ゴールデンのゴールデンはあのゴールデンってことか。今理解した。なんか久しぶりだね。ついてねえよな、このクラスって。担任諸岡だろ。諸金な。1年間延々あのクソ長い説教聞かされんのかよ。ところでさ、この組都会から転校生来るって話だよね。え、本当？男子？女子？都会から転校生って前の花村みたいじゃん。あれ、何朝から死んでんの？いや、ちょっとまだ痛いの？ほっといてあげて。そんなに痛み続くの？花村のやつどうしたの？さあ、このロングヘアの金持ちそうだな。静かにしろ！クセ強！今日から貴様らの担任になる諸岡だ。いいか、春だからって恋愛だ異性交友だと浮ついてんじゃないぞ。わしの目の黒いうちは。この先生悪いやつや。貴様らには特に清く正しい学生生活を送ってもらうからな。絶対。ああ、それからね、パレス持ってるこの人。不本意ながら転校生を紹介する。不本意ながら。ただれた都会から偏僻な地方都市に飛ばされてきた哀れなやつだ。いわば落ち武者だ。いや、お前な。わかるな。女子は間違っても色目など使わんように。では簡単に自己紹介しなさい。誰が落ち武者だ。まず一発言ってこ。でこれで。あのクラスのやつに、うわ、あいつやるやんってなって株が上がるやつ。勇気が高まった。貴様の名は腐ったみかん帳に刻んでおくからな。いいかね、ここは貴様が今までいたいかがわしい町とは違うからな。いい気になって女子生徒に手を出したりいたずらするんじゃないぞ。ちゃいっても、最近は昔と違ってここいらの子供も混ぜてるからね。どうせ暇さえあれば携帯で出会い系だのなんだのと。諸岡先生、なんでさ先生異性行為にそんな厳しいの？転校生の席ここでいいですか？ああ、そうか。よし、じゃあ貴様の席はあそこだ。さっさと着席しろ。お、いいじゃん。ショートの女の子とローグの女の子と後ろはゴールデンがいる。ゴールデン野郎がおる。あいつ最悪でしょ。まあこのクラスになっちゃったのが運の尽き。1年間頑張ろ。めちゃめちゃ人気ない先生なんだ、噂話。かわいそう転校生、来ていきなりモロ組か。目つけられると停学とかリアルに食らうもんね。まあやば、私ら同じクラスだから一緒なんだけどね。静かにしろ貴様ら。出席を取るから折り目正しく返事しろ。なんか絶対さ、なんか女性生徒変な目で見てそう、諸岡は。ちょっとヤバみがすごい強い。では今日のところはこれまで。明日から通常授業が始まるからな。先生方にお知らせします。ただいまより TT 職員会議を行いますので、至急職員室までお戻りください。また全校生徒は各自教室に戻り、指示があるまで下校しないでください。何があったんだ？いいか、指示があるまで教室を出るなよ。あのネクタイもなんかただの黄色いネクタイなんだけど派手、派手だな。何この音。なんか事件？そうなことが？すっげえ近くね？サイレン。くっそ、なんも見えねえ。なんだよ、この霧。最近雨降った後とかやけに出るよな。そういや、聞いた？例の女子アナ。なんかパパラッチとかもいるって。へぇ。うん。山の真由美だろ？商店街で見たやついるらしい。そうなんだ。てか、俺聞いたんだけどさ。不倫アナウンサー。マジかよ。何？あのさ、天城、ちょっと聞きたいことあるんだけど、天城んちの旅館にさ、山の穴が泊まってるって。旅館の子なんだ。マジ？そういうの答えられない。それダメだよね。ああ、そりゃそっか。言えるわけねえわ。炎上してまうわ。もう何これ、
いつまでかかんのかな。さあね、放送なる前に速攻帰ればよかったね。そういえばさ、前に話したやつやってみた？何？ほら、雨の夜中にってやつ。え、なんかちょっと怖いやつ。ごめん、やってない。あ、いいって、当然だし。けど、隣の組の男子、うん、俺の運命の相手は山の花だとか叫んでたって。何？全校生徒にお知らせします。学区内で事件が発生しました。何？通学路に警察官が動員されています。どういう事件？できるだけ保護者の方と連絡を取り、落ち着いて速やかに下校してください。事件の詳細は。警察官の邪魔をせず寄り道などしないようにしてください。繰り返しお知らせします。殺人事件？何何？どういうこと？ねえ、見に行こうよ。そういう時は一人で帰らない方がいいんじゃないの？え、どういう事件か教えてくれないの？怖すぎるんだが。何それ？痴漢だったらどうする？代わり一人？よかったら一緒に帰んない？女の子二人と。私、里中千恵ね。隣の席なのは知ってるでしょ？うん、知ってる。ちょっとさ、これさ、自動送りにしてるとさ、早くない？会話が、ペース、大丈夫？これでも大丈夫だったらいいんだけど、ちょっと早いかなって。ただ、押すとさ、ピコピコが気になるし、どうしようかなってちょっと思ってる。んじゃあ、よろしく。で、こっちは天城ゆき子ね。あ、はじめまして。なんか急でごめんね。うわ、謝んないでよ。私失礼な人みたいじゃん。ちょっと話を聞きたいなって、それだけだってば。ああ、里中さん、これすげえ面白かったです。技の繰り出しがさすがの本場っつうか。申し訳ない、事故なんだ。バイト代入るまで待って。どういうこと？汚しちゃった？じゃあ待て、こら、貸した DVD に何した？あ、また？なんで？信じられない、ひび入ってんじゃん。私の青龍伝説が。何青龍伝説って気になる。俺のも割れそう。机の角が直に。大丈夫？マジでゴールデンやろうやん。心配してくれてんのか。いいよ、ゆき子、花村なんかほっといて帰ろう。やばすぎ。本当にやばいよこれ。あんまり打ったらダメなんだよ。そっとしておこう。いやでもさ、それどころじゃない。事件があったって言ってたよね、学校のそばで。何なんだ？君さ、ゆき子だよね。何？これからどっか遊びに行かない？目が死んでる。他校の生徒。誰？怖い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 。ストーカー？何あいつ、どこの学校？よりによって天城狙いかよ。てか普通は一人の時に誘うだろ。張り倒されるに俺リボンシトロン一本な。賭けにならねって。天城越えの難易度知らねえのか？あのさ、目が怖い。行くの？行かないの？どっち？行かない。ならいい。客切れ？客切れなのか？あの人何の用だったんだろう。いや、何の用って。デートのお誘いでしょ、どう見たって。え、そうなの？この子は相当硬いんだな、天城さんはな。まあけどあれはないよね。いきなりユキコって怖すぎよ。天城、また悩める男子振ったのか？まったく、めっちゃモテるんだ。墨作りだな。俺も去年バッサリ切られたもんな。別にそんなことしてないよ。あ、マジで？じゃあ今度一緒にどっか出かける？それは嫌だけど。わずかでも期待した俺がバカだったよ。つうかお前ら、あんま転校生いじめんなよ。なんかこのさ、黒髪ロング、黒タイツっていいよな。あの、ごめんね、いきなり。あ、後ろの子も可愛いぞ。ほら、もう行こう。なんか注目されてるし。モブだけどお団子ヘア可愛いぞ。部活？部活女子か。マネージャー？白ハイソ。白ハイソというレアソックスおる。あんなに長いハイソあんまなくない？そっか、親の仕事の都合なんだ。もっとしんどい理由かと思っちゃった。ここ、ほん
となんもないでしょ。そこがいいとこでもあるんだけど、よその人に言えるようなもんは全然。あ、八十神山から取れる、なんだっけ、染め物とか焼き物とかちょっと有名かな。あと、ゆきこんちの天城屋旅館は普通に自慢の名所。ちょっと行ってみたい。別に、ただ古いだけだよ。老舗の旅館なんだ。隠れ家温泉とかって雑誌とかにもよく載ってんじゃん。この町で一番立派な老舗旅館でね、ゆき子はそこの次期おかみなんだ。ゆきこんち目当ての観光客とかも来るし、この町それで持ってるよね実際。え、すごくない？そんなことないけど。ね、ところでさ、ゆき子って美人だと思わない？ちょっと言いにくい。ちょっと言いにくい。思う。ちょっと待って。思う。いやでもゆき子はモテると思う。でもゆき子ガン見してるよこっち見て。この人も落ちたわね。でしょ。ちょっとまたそういうこと。学校でもすごいモテんのにさ、彼氏ゼロ。おかしくない？やめてよいきなり。全部嘘だからね。モテるとか彼氏ゼロとか。え、彼氏いんの？違った、違うから。彼氏とかいらないし。もうちえ。ごめんごめん、だってせっかくなのにノリ悪いんだもん。あれ、なんだろう。いや、都会の男の魅力を出してこ。この辺事件があったの？警察が。でね、その高校生の子ちょうど早退したんですって。まさかアンテナに引っかかってるなんて思わないわよね。見たかったわ。遅いんだから。ついさっき警察と消防団で降ろしちゃったのよ。自殺したの？怖いわね。違う、こんな近くで死体だなんて。え、今なんて。死体？え、どういうこと？めっちゃ怖いやん。どうやってぶら下がったの？ちょっと。おい、ここで何してる？サイコパス夫人だよね。そんなの見たくないわ。え、事件ですか？ああ、まあちょっとな。ったく、あの校長、ここは通すなって言ったろうが。がばいな。知り合い？こいつの保護者の堂島だ。まあその仲良くしてやってくれ。とにかく3人ともうろうろしてないでさっさと帰れ。いいな、堂島さんのタバコがさ、ちょっとオレオレなのがいい。え、足立、おめえはいつまで姉妹気分だ。今すぐ本庁帰るか。あ、気持ち悪くなっちゃったんだ、死体見て。すいません。さく、顔を洗ってこい。すぐ自撮り出るぞ。こんな静かな街でね。さっきの校内放送ってこれのこと？ね、死体が相当グロいんだろうね。アンテナに引っかかってたってどういうことなんだろう。ねえユキコさ、ジュネスに寄って帰んのまたにしよっか。うん。じゃあ私たちここでね。明日から頑張ろう、お隣さん。わかるわ。なんか田舎でさ、遊ぶとこないとさ、よくわからないスーパーみたいなところで時間潰すっていうね。あで、八十神高等学校と、あと商店街、あ、ジュネスも行けるし、サメ川河川敷とか結構いろいろ。あ、これ BGM いい。え、じゃあさ、ジュネス行ったことないから、ジュネス行ってみよっか。ジュネスに乗るのはまた今度って言ったけど。おお、え、なんか豪華なエレベーター。え、思ったよりすごい。うん、何かあったら大変だから今日は早く帰りなさい。あ、そうなんだ。その警察官だらけでざわめいている。ちょっと怖くなって主人に迎えに来てくれるように頼んだの。みんなもう帰っちゃうんだ、ジュネスから。え、ジュネスの中見たい。パパ待ってるんだ、迎えに来るんだって。ジャスコ的なやつだ。なるほどね。多分どこ行っても帰れって言われるのかな。ちょっと堂島宅行ってみるか。買い
物させろっつって、わかる。なんか意外とさ、このなんかよくある街並みとかね、すごい田舎の感じ再現されてる。誰？主婦たち。あ、農作業姿の主婦、こんな人いる？でね、大変だったのよ。畑仕事したら警察の人が聞き込みに来てね。ほんと物騒よね。おうちお近い物にも出られないわよ。今日のお夕飯にプチソウルトマトを買いに行こうと思ってたのに困るわ。ウルトラソウルとかもあるのかな、プチソウル。そうだ、それならちょうどいいわ。うちの畑で採れたの、お裾分け。いい感じの空きさえあれば簡単に家庭菜園ができるんだけど。あ、これはフラグじゃん。堂島さんのお宅の隣とか、あれくらいあれば立派な菜園ができるわね。菜園を始めたらお裾分けを期待しちゃってもいいかしら。え、ここで菜園多分できるってことだよ。うん、なるほどね。帰ると夜に切り替わります。まあそうでしょ、もう今日は事件だから帰れってことでしょ。メタメタだったね。怖くないのかねえ、ななこちゃん。お父さん、今日も帰ってこないのかな。よかったね、逆に行ってさ。ではまず今日最初のニュース。静かな郊外の町で不気味な事件です。本日正午ごろ、稲葉市の鮫川付近で女性の遺体が発見されました。こんなの見たら奈々子ちゃん怖くなっちゃうんじゃないの。遺体で見つかったのは地元テレビ局のアナウンサー山野真由美さん、27歳です。稲葉警察署の調べによりますと。稲葉警察、お父さんの働いてるとこだ。気づいちゃった。お父さんが心配。大丈夫だよって言っとこ。大丈夫だよ、お父さんなら大丈夫。分かってる、お仕事だから仕方ないよ。遺体は民家の屋根の大型のテレビアンテナに引っかかったような状態で発見されました。なぜこのような異常な状態になったかは現在のところ分かっていないということです。意味分かんないね。死因も今のところ不明で、警察では事件と事故の両面から捜査を進めることにしています。ただ周辺には地域特有の濃い霧が出ており、本格的な現場検証は明日となる見込みです。霧が気になるね。通学路の近く、地元のテレビ局、女子アナの遺体が見つかったらしい。山野真由美アナ、つい先日同じ地元の議員秘書の男性と不倫騒動が報じられたばかり。屋根の上で見つかったの？なんか怖いね。あ、ジュネスだ。ジュネスは毎日がお客様感謝で。ジュネスのテンション上がりすぎだろ。Everyday young life ジュネス。Everyday young life ジュネス。すべてを楽しくしてくれるジュネス。ナナコは何かを期待する目で見てる。エビデイヤンライフジュネス。ジュネス覚えた。ナナコね、一番うまいんだよ。この CM さえあればナナコ大丈夫だな。どうやら怖い話は忘れたようだ。ジュネスが全てを楽しくしてくれるって最強やん。このエリアの人たちは。今日はチャーハン入ってないんだ。こっち喋れるもんないのかな。ないか。さあ、あ、まだ玄関行けんの、外行けんのかな。あ、まだ疲れてるから外で歩くのやめよう。ペルソナ5の時もそうだけど、ある程度進んだら夜出れるようになるのかな。もう休め。またチャーハン食おうかなと思ったのに。あ、またチン。また誰か。また撃っちゃったんじゃ。あ、今回はゴールデンボールは撃たなかったね。頭撃っちゃった。いやー、助かったわ。ありがとな。そうだ、転校生だ。確か俺花村陽介、よろしくな。花村陽介なんだ。またチンって言っちゃった。自転車は大丈夫？俺より自転車かよ。陽介は無事なようだ。なあ、昨日の事件知ってんだろ。女子アナがアンテナにってやつ、うん、あれなんかの見せしめとかかな。見せしめだったら怖いな。ないよな、あんなの。なんか、そうかも。見せしめだったらマジ怖くない？わざわざ屋根の上にぶら下げるとか、まともじゃないよな。あと呪いとか。殺してる時点でまともじゃないか。まあな。やっべ、遅刻。後ろ乗ってっか。ちょっとギコギコ言ってるけど。え、
後ろに乗るとこないじゃん。立ち乗りするやつ、あれ結構大変じゃない？間違えるとさ、足巻き込むよね。静かにせんか。高校生にもらって死後現金ももらえんとは、常識というものが分かってんのか、分かってんのか。あ、倫理の倫という字には人が守るべき道という意味がある。わしのありがたい授業で貴様らの腐った根性を正してやろう。特に殺人事件なんぞ、野じ馬心に心出しとるやつは覚悟しとけ。教科書、あのおばさんたちめちゃめちゃ野じ馬心だったけど、授業を真面目に聞いた。知力が上がった。知力や知識だね。先生のおでこの長さやばいだろあれ。おでこ侵食されてんのかな、それともおでこもともと長いのか。どうよこの町、もう慣れた？うん、まだ慣れないだろ、そりゃすぐは慣れない。まあ来たばっかだしな。ここって都会に比べりゃ何もないけどさ、逆に何もないがあるっての。空気とか結構うまいし、あと食い物とか。ああ、ここの名物知ってるか、ビーフ的だぜ。すごいっしょ、やぼったい響き。俺安いとこ知ってんだけど行っとく？行きたい。おごるぜ、今朝助けてもらった俺に。めっちゃ行きたい。私にはお詫びとかそういうのないわけ。清流伝説ね、飯の話になると来るなお前。ゆきさんどう、一緒におごってもらう？混ぜてない。いいよ、太っちゃうし。え、それにうちの手伝いあるから。さすが未来のおかみ。天城ってもうおかみ修行とかやってんの？そんな修行なんて、忙しい時ちょっと手伝ってるだけ。それじゃあ私行くね。天城こんな顔してさ、家で肉めちゃめちゃ食べてるからね。仕方ないか。じゃあ私たちも行こう。ね、知らんけど。マジ二人分おごる流れ。いやだ、外ではそういうさ、はしたないことはできないわけよ。むしゃぶりつくとか。いや、ストレスすごそうだね。あ、ジェネスのフードコート。なるほどね、フードコートね。でもちゃんとしたフードコートは外なんだな。安い店ってここかよ。ここビフ的なんかないじゃんよ。お前にもおごんなら、あっちのステーキハウスは無理だっつの。あ、なるほどね。だからって自分家連れてくることないでしょうが。別に俺んちってわけじゃねえって。商売してんの？お前にはまだ言ってなかったよな。俺も都会から引っ越してきたんだよ。半年ぐらい前、親父が新しくできたここの店長になることになってさ。で、家族で来たってわけ。じゃあこれ、歓迎の印ってことで。シャワリ聞いてんのこれ。里中のもおごりだぞ。あ、知ってる。なんだろこれ、ナポリタンとたこ焼き？わかんない。たこ焼きと焼きそば？わからんけど。ナポリタンと焼きそば？お好み焼き？何かよくわからないものは。たわいない話で盛り上がった。ここってさ、できてまだ半年くらいだけど、行かなくなったよね。地元の商店街とか、店とかどんどん潰れちゃう。そうだな。そうなっちゃうわな。別にここのせいだけってことないだろ。まあね、お客さんが安いし、楽しいし、集中しちゃうんだろうな。何はこの子、まだ可愛い子来た。小西先輩じゃん。悪い、ちょっと。先輩来た。ちょっと可愛くない？陽介の彼女か？え？そうならいいんだけどね。違うの？ちょっといいぞ、小西先輩。家は商店街の酒屋さん。けど、ここでバイトしてんだっけ？あ、マジか。お疲れっす。なんか、元気ない？おーっす。今やっと休憩、花ちゃんは。友達連れて自分家の売り上げに貢献してるとか？むかつくな。つか、本当に元気なさそうだけど。何かあった？別に。先輩意外とマロ眉だった。ちょっと疲れてるだけ。何かあったら何でも言ってよ。眉毛伸ばしてあげたい。大丈夫だって。ありがとね。ちょっと喋り方がエロい。ああもう、なんで昨日早退なんてしたんだろう。あの子もしかして最近入ったっていう転校生？やっぱ田舎で転校生は狙われちゃうな。先輩、君が転校生？あ、私のことは聞いてる？都会っ子同士はやっぱり気が合う？花ちゃんが男友達連れてるなんて珍しいよね。別にそんなことないよ。こいつ友達少ないからさ、仲良くしてやってね。でも花ちゃんおせっかいでいいやつだけど、うざかったらうざいって言いなね。
そんなキャラなの？うざい。そうでもない。いいやつだ。いや、いいやつだよ。知らんけど。わかってるって、冗談だよ。先輩、変な心配しないでよ。さて、こっちはもう休憩終わり。やれやれっと。それじゃね。なあ、先輩。先輩推しなのかな。人のことうざいだろうとかって、小西先輩の方がおせっかいじゃんな。あの人弟いるもんだから、俺のことも割とそんな扱いっていうか。弟扱い不満ってこと？わかった、やっぱそういうことね。地元の老舗酒屋の娘とデパート店長の息子。店長の息子って微妙だけどな。禁断の恋的な。ま、アホか、そんなんじゃねえよ。そうだ、悩める花村にいいこと教えてあげる。真夜中テレビって知ってる？雨の夜の午前0時に消えてるテレビを一人で見るんだって、うん、で、うん、画面に映る自分の顔を見つめてると、怖い別の人間がそこに映ってる。え、めっちゃ怖いってやつ。それ怖い。運命の相手なんだってよ。なんだそりゃ。何言い出すかと思えば、お前よくそんな幼稚なネタでいちいち盛り上がれんな。よ、幼稚って言った？信じてないんでしょ。信じるわけねえだろが。いや、怖いだろ。だったらさ、ちょうど今晩雨だし、みんなでやってみようよ。やってみようって、おめえ自分も見たことねえのかよ。久しぶりにアホくさい話を聞いたぞ。それより昨日のあれってやっぱり殺人なのかね。実はその辺に犯人とかいたりしてな。そういうの面白がんなっての。幼稚はどっちだよ。とにかく今晩ちゃんと試してみてよね。怖いよ。夜中に運命の相手が見えるという真夜中テレビの噂を聞いた。今晩試してみようか。怖すぎだろ。夜中に何も映ってないテレビをつけると好きな人が見えるって。また二人きりの夕食だ。お父さんからの連絡は？いや、そんなこと言って連絡ないって言ったらな、きついな。いや、心配ないさ。味噌汁多いな、うん、あ、帰ってきた。そうだね、寂しかったんだね。よかった、やれやれ。ただいま、何か変わりなかったか？ない、帰ってくるの遅い。かわいい。悪い悪い、仕事が忙しいんだよ。テレビニュースにしてくれ。うん、怖いよね、あんな人殺しのニュース。まあ人殺しかどうかわかんないけどね、殺人なのかどうか。次は霧に煙る町で起きたあの事件の続報です。稲葉市でアナウンサーの山野真由美さんが民家の屋根で変死体となって見つかった事件。山野さんは生前歌手の柊木美鈴さんの夫で議員秘書の生為太郎氏と愛人関係にあったことが分かっています。怪しすぎだよね、もうこの状況だと。生為とね、不倫関係にあったと。その男性の妻は演歌歌手の柊美鈴であるらしい。トラブルによる事件。警察では背後関係をさらに調べるとともに関係者への事情聴取を進める方針です。番組では遺体発見者となった地元の学生に独自にインタビューを行いました。第一発見者のインタビューだ。どこから情報を流れるんかな、警察内からね。最初に見た時どう思いました？死んでるって分かった？顔は見た？先輩やんこれ。ねえ、しかしどっかで見たことがあるような気がする。霧の日に殺人なんてなんだか怖いよね。殺人なんですか？最近この辺りで不審な人とか見たりしなかった？いや、私は何も。いいなこの音声。早退した帰りに見つけたってことだけど、早退は何か用事で？女子生徒はリポーターの勢いに戸惑っているようだ。よく見ると陽介先輩の地元の商店街の近くで起きた悲惨な事件。商店街関係者の多くは客足がさらに遠のくのではと懸念しています。お前らが騒ぐから余計に客足が遠のくんだろう。まったく奇怪な事件ですね。民家のアンテナに引っ掛けて逆さに吊るすってんだから、何かの見せしめか犯人からのアピールといったところでしょうな。連続殺人とかになるんかな。犯行声明は出ていないようですが、いたずら電話なら殺到してるかな。
そもそも死因は不明のままだし、容疑者の一人も見つかってないわけでしょ。事件か事故かもわからないなんて。たく、警察は血清で何遊んでるんだか。では一旦 CM です。一生懸命お父ちゃん働いてるのに。ジェネスは毎日がお客様感謝で、来て見て触れてください。ジェネスの CM しかないじゃん。ここやばすぎる。気づいちゃった。エビデイヤンライフジュネス。ねえお父さん、今度みんなでジュネス行きたい。ジュネスの税金で回ってるよこの町は。ジュネスの CM しかない。ああもう、ね、ジュネスに独占された集落。待って、これさ、送りのスピード変えれないかな。ちょっと待ってね。テキストの自動送りオンオフしかなくて、速さがないよね。まあ仕方ないな、この速度は。でピコンピコン言うよりはいいでしょ。道島さんも疲れて寝ちまったわ。え、今日もチャーハンなし。このテーブルに乗ってるの絶対マリークッキーでしょ。そっとしておこう。寝るとき、お父さん起こして連れてくよ。かわいい、いい子だ。何、ずっと何見てんのこのテレビ。何やってんだ、クイズ番組か何かかな。なんか、昨日もそのテレビついてなかった。かわいそうな、な、真夜中テレビの噂を試す約束をしてる。そうだ、部屋で見てみようか。うん、見てみよう。夜中に何も映ってないテレビを覗くと、映るんでしょ。あ、あ、自分じゃない人の顔が。雨音が聞こえる。そろそろ0時だ。雨の夜にテレビを見つめると運命の相手が映る。知恵の話は本当だろうか。かなりの大雨だ。ここはアニメーションか。どうする、ここで陽介が映ったら。いやだ、怖いよ。うわ、貞子来そうだよね。普通に怖いんだけど。ホラーやん、ホラーだって。我は何時は終わる。我は何時、何時は終わる。扉を開く契約。テツナファイブ思い出す。近々契約することになる。そんなこと言ってなかった。我は何時、何時は我。テレビに映ったのちょっと小西先輩にも見えたけどね、髪の毛はね。怖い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 。ああ波紋が広…え、入れんの、テレビの中に。え、引きずり込まれたぞ。え、怖っ。うわうわうわ、怖い、貞子やんこれは。待って待って、テレビに引きずり込まれた。大丈夫？すっごい音したんだろうな。いや、起こしちゃった？すごい音したから、おやすみなさい。優しい子。奈々子は部屋に戻ったようだ、ね、逆貞子。テレビの中に引きずり込まれる。明日みんなに話してみよう。怖いね。ごめん。ナイスタイミング、入れて。知恵が強引に傘に入ってきた。最近見た開封映画で傘使ったアクションがあってさ、真似しちゃったら折れちゃった。嘘やろ。そういえばあれ見た？見た？何を？ほら、昨日話してたやつ、真夜中テレビなんだけど。いいや、みんないるときに話そう、遅刻しちゃうし。
や見ちゃったところじゃないんだよ、テレビに半分入っちゃったから。ん、今更だけどさ、ちょっと近いよねこれって。ちょっと待って、意識しちゃった。あ、私さ、やっぱ走ってくわ。うん、じゃ、競争だ。二人して雨ダッシュ？それじゃ意味ないじゃん。てか別に走りたいわけじゃん。私なんか気にしすぎ？やっぱ入れてよ傘。いいねいいね、行こう。距離感いい感じだったんじゃない？いいじゃん、今の正解じゃね。二人ともやばいな、意識、まあ、思春期だから。やばい、先生、世界史の先生、祖父江先生。祖父江っていうと野球を思い出すね、当時。今日から皆さんに世界史を教える祖父江きみこです。特技はダウジングで伏せ物探し、好物はロマンじゃ。やば、癖強。世界史とは壮大なるロマン、古代に生まれ今へと続く川、わらわと共に1年間歴史の奥深さを堪能しよういたそうぞ。おほほほほほ、そうじゃの、一から世界史を始める今日にふさわしい問題でも出そうかの。では転校生ナルカミシア、お立ちあれ。やばいよ、関わっちゃいけない人。西暦とはキリストが誕生した頃を基準にして始まったものであるが、西暦1年の、前年は何と呼ばれる？西暦1年の前年、紀元前1年分からん、ヒントはないんじゃない？これ、間違ったらまたあかんやつ。紀元前かと思っちゃった。でも紀元年って書いてる、これかな、わかんない。正しいと思った答えを選んだ。その通りじゃ、セーフ。よく理解しておるようじゃの。数学のように考えると西暦どれ年が自然じゃが、そこが世界史の面白いところでの。西暦が定められた当時はゼロの概念がまだなく、西暦は1年から始まったのじゃ。そんなあったかもしれない。その結果西暦1年の前年は紀元前1年となっており、さてその後ならにもゼロではなく1から世界史を始めてもらおうといたそうか。なるほど、選んだ答えは正解だったよ。知識が高まった。で、間違ってもあれだけど、正解したらちゃんと高まっていく系ね。前と一緒だ。逆さにぶら下がってたって何なの？やばくない？処刑とかそういうアピール？怖すぎ。死体見つけたの3年の小西って人らしいよ。いや、バレとるやん。先輩が言ってて。あれは まずいよね。モザイクになってないよ、あれは。あのさ、その大したことじゃないんだけど、実は俺昨日テレビで、お団子ちゃんのパンツが見えそう。あ、やっぱその今度でいいや。花村、噂聞いた？事件の第一発見者って小西先輩らしいって。だから元気なかったのかな。今日学校来てないっぽいし。あれ、ゆき子、今日も家の手伝い？今ちょっと大変だからごめんね。なんか天城、今日特別テンション低くね。めっちゃ旅館に記者とか来てそう。忙しそうだよね最近。ところでさ、昨日の夜見た？いや、まあその、やばかったぞ。お前はどうだったんだよ。見た、見えたんだって、女の子。けど運命の人が女ってどういうことよ。誰かまでは分かんなかったけど、明らかに女の子でさ、髪がねふわっとしてて肩ぐらいで、うちの制服で。あれ、それ小西先輩じゃないの？もしかしたら俺が見たのと同じかも、ね、俺にはもっとぼんやりとしか見えなかったけど。え、じゃあ花村も結局見えたの？しかも同じ子？運命の相手が同じってこと？知るかよ。で、お前は見た？運命の相手が見えるのと違うのかもね。二人に昨晩のことを話した。お前が見たのも同じ人っぽいな。しかし妙な声ってのはともかく、テレビに吸い込まれたってのはお前動揺しすぎ？じゃなきゃ寝落ちだな。
けど夢にしても面白い話だね。それテレビが小さいから入れないってとことか変にリアルでさ、もし大きかったら。そういえばうちテレビ大きいの買おうかって話してんだ。へえ、大きかったらやばかったね。今買い替えすげー多いからな。なんなら帰りに見てっか。うちの店品揃え強化月間だし。営業してくるね。見てく見てく。親家電疎いし、早く大画面でカンフー映画見たい。そう、はい。見えだいぶでかいのまであるぜ。お前が楽に入れそうなのとかな。二人は全く信じんでないようだ。本当なのにさ、誰も信じてくれない。ジュネス家電売り場、お、家電売り場とか初めて。おーおーおー、でっか、しかも高っ。16万9000円。さあ金持ちなんじゃん。けどうちでテレビ買うお客とか少なくてさ、この辺店員も置かれてないんだよね。23万4000円。やる気ない売り場だね。テレビずっと見てられるのは嬉しいけど。やっぱ入れるわけないよな。安くなる前なのかな。寝落ち確定だね。だいたい入るったって今のテレビ薄型だから裏に突き抜けちまうだろう。てか何の話してんだっつの。で里中、お前んちどんなテレビ買うわけ。とりあえず安いやつって言ってた。安いやつ、おすすめある。どれくらいが安いんだ。この隣のこちらなどいかがでしょうか。お客様、この春発売されたばかりの最新型で。ヒイラギさんが、ちょ、全然安くないじゃん。ゼロ1個多いだろって。てか、まずお前の安いがどんくらいか聞かないと。花村のコネで安くしてよ。そんならここで買うからさ。そういうのは無理だって。じゃあこっちとかどうだ。展示品でちょっと古いけどこれなら。あ、でもそっとこ9万2000円のやつとかもあるよ。これだけ大きければ本当に入れそうだ。やめろ。入ろうとすな。あ、嘘、どこでも入れちゃうの。そんやさ、どこでもテレビ、お前のテレビって。ちょ、見て、みんな見て。ほら、下の花村、見てこれ、これだから。やばすぎだろ。 あいつの腕、刺さってない。わ、商品に。あれ、最新型。やべえ、新機能とか、どんな機能。ねえよ。やばすぎ。こんなんやべえよ。嘘、マジで刺さってんの。マジだ、本当に刺さってる。すげえよ、どんなイリュージョンだよ。で、どうなってんだ、種は。どこまで入れるの。二人は食い入るように見ている。手だけではなく、もう少し入るかもしれない。嘘、試すの。いや、ま、ここは何が見えんの。バカ、よさって、何してんだお前。すげえ怖すぎ。中に空間が広がっている。二人にそう伝えた。薄型なのに。中って何。空間って何。みんなを一緒に入ってみなよ。どうやら中は相当に広いそうだ。広いって何。っていうか何。やっべ、びっくりしすぎで漏れそう。おじいちゃんかよ。は、漏れる。息どきなくて我慢してたってか。あ、ダメだ、漏る漏る。漏れるって漏るっていう。客来る、客、客。日本語不自由になっとるやん。ここに半分テレビに刺さった人いいんですけど。やばすぎだって。どうしよう、半分テレビに刺さった人いる。ちょっと、ちょっと、ま、一緒に入っちゃった。出れんのか。おー、真っ白だ。3人で入っちまった。誰かのパレスの中なのか、これは。なんだ、ちょっと黄色い世界。いってぇ、ケツの財布がダイレクトに。もう、なんなの一体。なんだ、なんかライトがあるっぽく見えるけど。ここジュネスのどっか。なわけねえだろ、だいたい俺たちテレビから。つうかこれ、何がどうなってんだ。ねえ、何なのこれ。何、なんか見えるね。どこなんだろう、ここはどこ。そりゃお前、テレビの
中だろ。中って…うわっ、な、何ついに漏らした。バカ、見てみろって周り。お、なんかのリングの上、スタジオ、スタジオ、すごい霧、ステージの上っぽいね。スモーク、こんな場所うちらの町にないよね。あるわけねえだろ。どうなってんだここ、やたら広そうだけど。どうすんの。調べてみよう。え、だけどとにかく一回帰ってさ。でどうやって帰るの。あれ、帰れんのか。私ら、そういや、どっから入ってきたの。出れそうなとこないんだけど。ちょ、そんなわけねえだろ。どういうことだよ。知らんよ、私に聞かないでよ。やだ、もう帰る、今すぐ帰る。だからどっからだよ。それなんだよ、出口を探そう。で、出口な、そうだよな。冷静に、冷静にな。とりあえず出口を探すぞ。ここ本当に出口とかあんの。現に俺らここにいるんだ。ってことは入ってきた場所があるはずだろう、絶対。それはそうだけど。てか、なきゃ帰れないだろう。とにかく調べようぜ。お、明らかにあれ、怪しい扉。何ここ、さっきんとこと雰囲気違うけど。なんかマンションっぽい、っぽい感じあるけど、くそ、霧すごくてよく見えねえ。アパートかわかんない。大丈夫、帰って遠ざかってたりしない。わかんねえよ、けどある程度噛んでいくしかないだろう。そうだけど。とにかく今は先へ進むしかなさそうだ。うわー、怖い、不気味すぎる。あ、誰の家。あ、なんか演歌歌手の人のポスターがビリビリに。あ、この辺ちょっと霧薄くない。県外か、ま、当然か。さっさと行かないでよ、よく見えないんだから。あれで大丈夫、しおれてんのか。え、何ここ。下、やば、行き止まりだよ。出口なんてないじゃん。見た目も気味悪くなる一方だな。血みたいなペンキなのかな。なあ、つか、もう無理だぜ。俺の膀胱は限界だ。ちょ、花村、何してんの。ここですんの。出さなきゃもらんだろうが。バカ野郎、ここでやんの。勘弁してよ。せめて角にしろ、角に。見んなよ、見られてっと出ないだろ。クローゼットの中とか、そういうとこでやってくれる。ああ、出ねえ。膀胱炎になったらお前らのせいだぞ。知らねっつの。うわ。にしても、なんなのこの部屋。このポスター全部顔ないよ、切り抜かれてる。めちゃめちゃ恨まれてるとかってこと。あのアナウンサーの人の家かな。この椅子とロープ、あからさまにまずい配置だよな。輪っかまであるし。演歌歌手が奥さんだったよね。ねえ戻ろう、さっきんとこ戻ってもう一回出口探した方がいいよ。こいつがいなければって恨みながら自殺しようとしたのか。不倫がバレて。あのポスターってさ、どっかで。いいから行くよ、もうヒイラギ、こんな場所なんちゃらだよね。それに、なんかちょっと気分悪い。そういや、俺も。この場所の異様な雰囲気のせいだ。分かった、戻ろう。なんかマジ気持ち悪くなってきた。奥さんが、そうでしょ、奥さんが演歌歌手でしょ。そうで、愛人がアナウンサーでしょ。やっと戻ってこれたよ。だから、それを恨んだアナウンサーの部屋かなと思って。あそこが、なんかいる。あ、出た。何、なんか風船みたい。何これ、猿じゃない、クマ。
何なんだこいつ。君らこそ誰クマ。クマ喋った。ゴビがクマなの。誰よあんた。やる気。そんなに大きな声出さないでよ。クマは怯えている。優しく聞いた方が良さそうだ。君は誰。これは夢。ここはどこ。とりあえず君は誰って聞こう。なんかチュルンってアンテナみたいなモヒカンヘアが可愛い。めちゃめちゃ怯えてる。クマはクマだよ。ここに一人で住んでるクマ。ここは僕がずっと住んでるところ。名前なんてないクマ。異空間なのか。ずっと住んでるところ。とにかく君たちは早くあっちに帰るクマ。最近誰かがここに人を放り込むから、クマ迷惑してるクマよ。は？人を放り込む？何の話だ。誰の仕業か知らないけど、あっちの人にも少しは考えてほしいって言ってんの。ちょっと何なわけ。いきなり出てきて何言ってんのよ。あんた誰よ。ここはどこよ。何がどうなってんの。かわいい。震えてる。逃げちゃった。怖いクマ。さっきいたクマよ。とにかく早く帰った方がいいクマ。要はここから出てけってんだろ。俺らだってそうしたいんだよ。けど出方がわかんねえっつってんの。ムッキー。だからクマが外に出すっつってんの。お、助かる。だからわかんねえな。出口の場所がわかんねえっつってって。え？出口わかんの。おえ、あれテレビになった。テレビ出したんか。テレビ？どうなってんの？一人一台のテレビ。行って行ってクマ。僕は忙しいクマだクマ。いきなり何？うわ、ちょ無理だって。な、押すなって。テレビに押し込められてんの。入ってきたのは薄型のワイドテレビだからみんなで入れたけど、クマが出すのはちっちゃい一人用のテレビだから3ついるんだな。あれ、ここって戻ってきたのか。なんだったんだよ。ただいまより、1階お惣菜売り場にて恒例のタイムサービスを行います。ちょっと行きたい行きたい。今夜のおかずにもう一品、ジュネスの朝取り山菜セットはいかがでしょうか。うまそう。ヤングもシニアもお見逃しのないようお得なタイムサービスをご利用ください。ヤングは多分山菜セット買わないだろう。もうそんな時間かよ。結構長くいたんだ。そうか、思い出した。あのポスター、ほら見ろよ。向こうで見たのあのポスターだろ。何よいきなり。あ、そこにあるの。ほんとだ、あれだ。さっきは顔なくて分かんなかったけど、ヒイラギミスズだったんだ。最近ニュースで騒がれてるよね。旦那がこの前死んだ山野アナと不倫してたとかって。おい、じゃあ何か。さっきのわけわかんない部屋、山野アナが死んだ件となんか関係が。そういやあの部屋、やばい輪っかがぶら下がってたりしたけど。うわー、やめやめ。おい、やめようぜこの話。つか今日のことをまとめて忘れることにするね俺。なんかもうハート的に無理だから。うん、もういつでもどこでもテレビに入れるようになっちゃったのかな。気分も悪いし帰ろう。ちょっとタイムセール言ってきたい。ナナちゃんにさ、お土産買っていきたいよ。山菜買ってこうぜ。ちゃんと買って帰ってきたかな。なんか、え、カップラーメンじゃん。麺作りやん。おかえり。がっつり麺作りやん。めちゃでかいな。確かに麺作りちょっとでかいけど、どうも体のだるさが取れない。こんな日に限ってカップラーメンだ。のな、まあ知らんとは思うが、小西咲って生徒のこと何か聞いてないか。なんかあったの。え、今日休んだって聞いたけど、あと遺体の発見者だっていうのも聞いた。何か聞いてないかって。まあ今日かわいそう、今日は休んだよ。あとは遺体の発見者だって、まあどっちでもいいだろうね。ちょっと今日は休んだってにしよう。なんかもしかして死んだとか。違う？うん、そうなのか。実は行方が分からなくなったと連絡があってな。うちの連中で探しているんだがまだ見つからない。女、空気が仕事が増える一方でな。
次は霧の町に今も暗い影を落としている事件の続報です。稲葉市でアナウンサーの山野真由美さんが変死体となって見つかった事件、被害に遭う直前の山野さんの行動ははっきりしていませんでしたが、地元の名所として知られる天城屋旅館に宿泊していたことが警察の調べで分かりました。だから元気なかったの？大変そうだにしてたの？警察とかめっちゃ入ってたのかな？一人での宿泊だったということですが、昇進旅行といったことだったんでしょうか。ああ天城屋旅館、あそこの温泉はねいいですよ。おかみの高校生の娘さんが働いてるんですが、この春にも後継ぐかって噂がありましてね。校内に噂あったもんね。現役女子高生おかみですよ。いや僕もまた行きたいな。なるほど、では続いて気象情報です。雨足はだんだんと弱まってきました。事件のあった稲葉市周辺などではこれから朝にかけて霧が出やすいでしょう。視界が悪くなります。タイトルやん。車の運転などの際は十分な注意を。ねえやっぱ七子にさカップラーメン夕飯はちょっとかわいそうなのでは。うん、遺体の発見者である小西ゆきの行方が見当たらわからないらしい。ラーメンもういい？まだ早いだろう。くしゃみが出た。少し寒気がする。風邪ひいちゃったのかな。風邪か？いかんな、新しい環境で疲れが溜まってるんだろう。七子、薬。さっきパイセンがいなくなっちゃった。薬飲んだら今日はもう寝ろ。てか夕飯も食べてないじゃん。あ、ってことはこんな、あ、待って、テレビちらびれるって言ってなかった？クイズ番組が映ってるらしい。ちょっと、え、気になるものは入っていない？嘘、夕飯カップラーメンも何もなしですか？え、すいません、この前チャーハン勝手に食べたのバレてる。じゃあ、ここ生卵をちょっとグワー食って。よし、わかった、そういうことね。もう寝ろ。だって春先の風は厄介だぞ。この家もまあなかなか大変そうに思えてきた。そういうことなんだ、きっと。ページ送りのなんか速度ないよね。ないやんね。設定なんかいじるとこないね。オッケー、コンビニ行け。そうだな、厄介になってるからね。お世話になってるわけだから、そんなわがままは言えないよ。パイセンどこ行ったんだろう。怖いね。連続殺人ってか連続事件になるのかな。うわ、怖っ、怖いよこれ。え、これ髪の毛からして小西先輩じゃない？小西咲先輩じゃない？これ嘘だろ。起きたか。それじゃな。うそ、堂島は出て行ってしまった。言わないの？お父さん何か用事みたい。電話来て行っちゃった。あ、やっぱり七子は心配そうだ。いや電柱だよ。また同じ、また見せしめ。何のために。やだ、噂話が聞こえる。見たらパトカー3台走ってってさ、エッコンチ警察の近くだもんね。何か聞こえてこなかった？怒鳴り声はしたけど内容は分かんなかった。超残念。そういうのちゃんと聞いててよ、みんなに話したいじゃん。将来は噂好きのおばさんになるな。サイレンだ。何か事件が起きたようだ。学校へ向かうことにした。怖ー、インタビューなんか受けるからだよ。全然あれは先輩だって丸分かりだったもん。みんな言ってあんなの。けどあの話ってマジなの？わかんないけど、なんか見たって人割といるみたいだよ。何か噂話が聞こえる。ユキコ午後から来るって言ってたのに。うわぁ、ユキコ、なんだろう、急に全校集会なんて。ってあれ、花村どうしたの？ん？いや、別に。あ、もしかして皆さん静かに。花村、これから全校集会を始めます。ではまず、校長先生の方からお話があります。ねえ、その格好やめえや。なんで世界史で先生の癖がやばい。今日は皆さんに悲しいお知らせがあります。3年3組の小西咲さんが亡くなりました。はあ、
寒気する。なくなった？小西さんは今朝早く遺体で発見されました。小西さんがなぜ亡くなったのか、警察の方々が捜査してくださっています。協力を求められた時は、我が校の生徒として節度ある姿勢で応じてください。しかし癖のある先生しかおらんだ。校長のひげよ。静かに。それから先生方からはいじめなどの事実はないと聞いています。くれぐれも軽い気持ちで街頭取材などを受けたりしないように。遺体で発見ってそんな。もうこの町から出よう。呪われてるって。超ビビったよね。死体山のアナの時と同じだったんでしょ。前はアンテナだったのが今回は電柱らしいじゃん。連続殺人ってことだよね。これって死因は正体不明の毒物とか誰か言ってた。正体不明って毒物、そりゃちょっとドラマの見過ぎだって。そういえばさ、例の夜中のテレビで先に似てる子が映ったらしいよ。超苦しがってたとかって怖くない？そっちこそ絶対夢だって。今マスコミとかめっちゃ来てるし、取材でも受けて影響されたんじゃん。映った子が死ぬのかな。怖っ。たく、他人事で好き勝手言ってるよ。なあお前ら、昨日あの夜中のテレビ見たか？あのさ、花村までこんな時に何言ってんの？いいから聞けって。俺、どうしても気になって見たんだよ、映ってたの。あれ、小西先輩だと思う。見間違いなんかじゃない。先輩、なんか苦しそうに、もがいているみたいに見えた。それで、そのまま画面から消えちまった。何よそれ。先輩の遺体、最初に死んだ山の穴と似たような状態だったって話だ。覚えてるか？山の穴が運命の相手だとか騒いでたやついたよな。俺思ったんだ。もしかするとさ、山の穴も死ぬ前にあの真夜中テレビってのに映ってたんじゃないのかなって。そうかも。どういうこと？それってまさかあのテレビに映った人は死んじゃうとかって言いたいわけ？そこまでは言い切らないけどさ、ただ偶然にしちゃなんていうか引っかかるっていうか、うん、それと向こうで会ったクマが言ってたろ、危ないとか霧が晴れる前に帰れとか。確か誰かが人を放り込むとも言ってた。それにポスター貼ってあったあの部屋、事件となんか関係ある感じだったろ。これってなんかこう繋がってないか？もしかしたら先輩や山のアナが死んだのってあの世界と関係あるんじゃないのか。なあ、俺の言ってることどう思う？いや、関係ないわけがないと思う。正しいと思う。怖いけど。お前もそう思うか？もし繋がりあるなら、先輩と山のアナもあの世界に入ったってことかもしれない。あっちで何かあったってんなら、あのポスターの部屋があった説明もつく。もしそうなら、先輩に関係する場所だって探せばあるかもしれない。そうかも。花村、あんたまさか。ああ、俺もう一度行こうと思う。確かめたいんだ。よしなよ。事件のことは警察に任せた方がいいって。先輩のこと好きだったのかな。警察とか当てにしてていいのかよ。山の穴の事件だって進展なさそうじゃんか。第一、テレビに入れるなんて話まともに取り合うわけねえよ。そりゃな、全部俺の見当違いならそれでもいい。ただ先輩がなんで死ななきゃなんなかったか、自分でちゃんと知っときたいんだ。許せねえよな花村。こんだけいろんなもの見て気づいちまって、なのにほっとくなんてできねえよ。悪いけど頼むよ。準備してジュネスで待ってっからさ。分かった。再びテレビの中へ連れて行くよう頼まれてしまった。一緒に行かなきゃいけないもんね。気持ちは分かんなくもないけど、
あんなとこまた入ったら無事に出られる保証ないじゃん。どうする？一緒に行く。行くしかないだろ。陽介がさ、また今度小西先輩の部屋でさ漏らしたらやばいけど、絶対トイレ行ってから行けよ。マジで？とりあえずジュネスに行こう。花村ほっとけないよ。このままのままでの、はいはい、セーブね。オッケー。なんか最近久しぶりにさ PS4 のコントローラーでゲームしてるんだけどさ、しっくりくるわ。何それ、来てくれたのか。ゴルフクラブ持ってるよ。バターを止めに来たの。ねえマジやめなって、危ないよ。それ持ち込めるんかな。ああけど一度は帰ってきたろ。あん時と同じ場所から入ればまたあのクマに会えるかもしれない。そんなの何も保証ないじゃんよ。じゃ同じテレビなんか。他のやつらみたいに他人事って顔で盛り上がってらんない。そうだけど、お前はどうする？このままほっとけるのか？いや、ほってはおけない。自分には関係ない。サイコパスや。いや、行くしかない。そうだよな。うん、よかった。お前がそういうやつでよかったよ。心配すんなって、ちゃんと考えはあるんだ。里中はこれ頼む。ちょっとさ、知恵かなり強そうだよね。ロープ？俺らこれ巻いたまま中入るから、お前端っこ持ってここで待っててくれ。出やすいように。何それ、命綱ってこと？ちょっと待ってよ。お前にはこれ渡しとく。もうちょっと長い方がいいんじゃないか。ロープ間に合うか。ゴルフクラブを手に入れた。傷薬を3つ手に入れた。ないよりいいかなと思ってさ。これ装備してんのかな。よし、じゃあ行こうぜ。グズグズしててもしょうがないからな。里中、ロープ離すなよ。チエ置いてくんだね。ちょっと待ってってば。チエさ、めちゃめちゃ変人に思われちゃう。ロープ持ちながらテレビの前に突っ立ってるんだぞ。大丈夫？やばいって、やばいって。ロープ足りる？足りるんかなこれ、長さ。ちょっと引っ張って。あ、抜けちゃった。ほら、やっぱ無理じゃん。もうどうしよう。やっぱ無理だった。明らかに長さ足りないと思ったもん。ってまたクマに頼むしかないんだろう。ここは見ろよ、前と同じ場所じゃないか。ちゃんと場所と場所でつながってんだ。推理通りだ。君たち、なんでまた来た。クマ、クマ、かわいい。風船みたいなんだよな。わかった、犯人は君たちだ。クマ、お前、こないだの、てか今なんつった、犯人？最近誰かがこの中に人を放り込んでる気配がする。クマ、そのせいでこっちの世界はどんどんおかしくなってきてる。クマ、君たちはここに来れる。他人に無理やり入れられた感じじゃないクマ。よって一番怪しいのは君たち。クマ、君たちこそここへ人を入れてるやつに違いないクマ。勝手に決めつけるな。うるさい。うるさいはちょっと半分認めてるだろ。勝手に決めつけるな。この謎のクマがモルガナ枠だろ。チャック開けちまうぞ。なんだそりゃ、人を入れる？こんなとこ放り込まれたら出れずに死んじまうかもしれねえだろ。そんな危ねえことするわけって。おい待てよ。なあ、今思ったんだけど、誰かがここに人を入れてるって話、まさか先輩や山野アナのことか。その誰かってのが二人をここに放り込んだってことか。なあお前どう思う？まあきっとそうだ。まあそうなんだろうな。偶然落ちたんだ。偶然落ちたはない、わからないもんだけど、きっとそうだな。ああ俺もそんな気がする。もしもこいつの話が本当だとしたら、誰かが花から殺す気で人をここに放り込んでるってこともありえないか。
でもこの二人みんなは死んでないもんね。こちゃこちゃうるさいクマね。君らは何しに来たクマ。ここは一方通行、入ったら出られないの。でもこの前は出れた。クマが出してあげないと出られないの味わったでしょうが。また出してよ。うるせえ、関係ねえだろ。お前の力なんて借りなくてもな。見ろ、今日はちゃんと命綱を。あ、切れてます。てめえ、調べが済んだらこっから俺たちを出してもらうからな。ムッキー、調べたいのはこっちクマよ。クマずっとここに住んでるけど、こんな騒がしいこと今までなかった。クマ、証拠あるクマか。放り込んでも君らじゃないって。証拠、証拠出せって言うような子供。うるさい、またうるさいクマ。お前急に言われても。もう一回うるさい、うるさい言ってみよう。ほら、やっぱり君らクマ。違う、違うって言ってんだろ。てか、お前に証明してやる義理はねえっての。それよりこっちの質問に答えてもらうぞ。偶然来たこの前と違って今日はマジなんだ。いいか、俺らの世界じゃ人が死んでんだよ。霧が出るたびに死体が上がってる。知ってること話せ。絶対ここと何か関係があるはずだ。霧が出るたびに死体。そっちで霧が出る日はこっちだと霧が晴れるクマよ。霧が晴れるとシャドウが暴れるからすごく危ないクマ。シャドウに殺されてんのかな。はい、そういうことクマか。はあ、一人で納得してんな。こら、俺らんとこが霧だとこっちは晴れ、シャドウが暴れる。そうなると危ないから早く帰れって言ったんだクマ。さあ、質問は終わりクマ。君らが犯人なのは分かってるクマ。今すぐやめてもらうクマ。だから違うって言ってんだろ。いい加減切れそうだぜ。なんで人の話聞かねえんだてめえは。犯人かもって言ってるだけクマよ。ただ確認してるだけ。はあ、強気か弱気かどっちなんだよ。どうも調子狂うなこのクマ。だいたいここって何なんだ。テレビのスタジオみてえな、ここで何か撮ってるってことか。おい、もしかしてあのおかしな番組ここで撮影されてんのか。おかしな番組撮影、何のことクマ。何って、だから放り込まれた人間を誰かがここで撮ってるのかって聞いてんだ。お、わかんないこと言うクマね。ここはもともとこういう世界クマ。誰かが何かを撮るとかそんなのないクマよ。ん、もともとこういう世界。ちょっと分かるように言え。ここにはクマとシャドウしかいないクマ。前にも言ったクマよ。あのな、こっちはお前もシャドウだかも、どっちも何者か分かんねえんだよ。っていうか、俺らに証拠だなんだ言う前にお前がそもそも一番怪しいじゃねえか。お前こそ実は犯人なんじゃねえのか。大体なんだよそのふざけた格好。いい加減正体見せやがれ。中身あんの。ちょっと待って、チャック開けた方がいいんじゃない、後ろ。あっ、本当だ。なんなんだよお前。こいつもシャドウ。中身がねえ。空っぽだぞ、怖い。なにこれ。頭ないと喋れないの。クマが犯人だなんて、そんなことするはずない。クマ、クマはただここに住んでるだけ。ただここで静かに暮らしたいだけ。クマ、空っぽだった説明はよ。君たちが犯人じゃないって信じてもいいクマよ。でもその代わり本物の犯人を探し出してこんなことやめさせてほしいクマ。約束してくれないならこっちにも考えがあるクマ。まず空っぽだった説明してほしいよ。ここから出してあげない。え、てめえ、このままじゃクマの住むここめちゃくちゃになっちゃうクマ。そしたらクマはよよよよ。泣き方のくせよ。何急に泣いてんだよ。ああ、もうほんと調子狂うぜ。犯人探しの申し出を受けた。何者かが外からこの世界に人を放り込んでいる。その犯人が自分たちでないのなら本物の犯人を探し出してほしいという。謎のクマは本気のようだ。おい、どうする。イゴールと名乗った謎の老人の言葉が心によみがえる。あなたはこれから向かう地にて災いをこもり、大きな謎を解くことを課せられるようだ。このことだったのか。解かなければならない謎とは
この事件のことだろうか。イゴールの言ってた何らかの契約、犯人を探し出し事件を解決とするという、するというこの約束、どちらにせよここから出られない以上選択の余地はなさそうだ。頼めるの君たちしかいないクマ、約束してくれるクマか。約束するクマ。よかったクマ。くそ、出さないとかって足元見やがって。けどいろいろ知りたくて来たのは間違いない。今んとこ何もわかんねえしな、俺たちで犯人を探せか望むところだ。その約束乗ってやるよ。俺は花村陽介、一応名乗っとくぞ。でこいつはお前、名前は何てんだ。クマ。まんまだなおい。けど犯人探すってどうすりゃいいんだ。それはクマにもわからんクマ。わかんないんかい。でもこの前の人間が入り込んだ場所はわかるクマ。この前の人間って先輩、もしかして小西先輩のことか。この前ここで消えた人間クマ、何か手がかりがあるかもしれないからそっちに案内してみるクマ。あとそうだ、案内の前に二人ともこれをかけるクマ。かける。ん、あ、メガネ、これ 3D メガネかな。なんだよこのメガネ。何、色違うんだけど。お互い曇っていた世界がクリアに見える。あ、そうなんだ。うわ、すっげー、すげー便利アイテム。この間と視界が全然違う。かけてると濃い霧がまるでないみたいだ。霧の中を進むのにきっと役立つクマ。まあクマはここに長いこといるから頼りにしてくれクマ。めっちゃクリアになったね、世界が。クマにできるのは案内だけだから、自分の身は自分で守ってほしいクマ。頼りにならねえじゃんか。わけわかんないな、相手にできないからな。武器は持ってきたけど、その雰囲気出しみてえなとこあんだろ。雰囲気出し、来たばっかの俺らより危ないならお前がなんとかしろよ。無理無理、筋肉ないもん。クマは少し離れたところから君たちに状況を伝えるクマよ。わかったクマ。クマは戦えないというが本当だろうか。え、触ってみる、押してみる、叩いてみる。叩いてみよ。叩いてみるクマ。えい。やめれ。マジか、こいつしょぼすぎるぞ。こんな弱いのと犯人探すなんて約束しちまったのか。そうだ、案内ついでに聞いておくクマ。さっき言ってた小西先輩って君たちの何クマ。ブリッジしてる。なんでもいいだろう。とにかく先輩がここにいられた可能性があるってことだけは分かった。もっと何か分かるかもしれない。早く行こうぜ。待ってよ。起き上がれないんだ。風船だやっぱり。なんだ不気味な街。あれ、あの商店街。 なんだよここ、街の商店街にそっくりじゃんか。ねえ、一体どうなってんだ。最近おかしな場所が出現しだしたクマよ。いろいろ騒がしくなって困ってるクマ。ところでお前、なんでそんなに離れたとこにいんだよ。いざとなったら逃げる気じゃないだろうな。そんなことないクマよ。ズボスだろ。いや、あんまり近くにいたら君たちの活躍の邪魔になるよ。卑怯なクマクマ。しかしどの辺まで続いてんだよ。てか町のいろんな場所の中でなんでここなんだ。なんでって言われても、ここにいる者にとってここは現実クマ。相変わらずよくわかんねえな。けどここがうちの商店街なら、この先は確か小西先輩の。小西避けてんだ。ここ先輩んちの酒屋だ。先輩ここで消えたってことなのか。一体何が。ちょっと待つクマ。そこにいるクマ。そことはいるって何がだよ。シャドウ、やっぱり襲ってきたクマ。シャドウの気配がすんの。え、顔なしだ。顔なしじゃん。顔なしいっぱい出てきた。ちょっと可愛いけど、早っ、思いのほか早い。え、
誰を狙ってんの？鳴神を狙ってる？え、何これ？食おうとしてる？我は何時？何時？総合を見開きて今こそ発せよ。まさかペルソナが来る。カードが。ペルソナー。おやおやおや。おやおやおや。ペルソナ。おお。いいね。熱い。かっけえ。これが鳴神のプラスペルソナか。股間にすごいのつけてる。ゴルフクラブ持ってる。落ち着いてクマ。シャドウの中には弱点があるやつがいるクマ。弱点をつくことができれば戦いが有利になるクマ。こいつにもきっと何か弱点があるはず。いろいろ試すクマ。戦闘では敵の弱点となる属性に対して攻撃することが重要となります。弱点属性に対する攻撃は通常普通の攻撃に比べて与えるダメージが大きく、立ってる敵をダウンさせることがある。立ってる敵をダウンさせることによってワンマン同じだね、もう一度攻撃をすることができます。アタックやスキルを駆使して敵の弱点を攻撃し、ワンモアで戦闘を有利に進めましょう。ほえー、弱点何なんだろうねって言ってもさ、あ、いつもなる。ジオ、スカラジャ、いっぱいあるぞ。ラク、あ、スカラジャです。ラクカジャか。ラクカ、ラクカジャ、スラッシュ。防御力、ちょっと待って、防御力属性、とりあえずこれ言ってみる？イザナギ。いただきたい。あ、ウィークだ。どんな攻撃をしたかはクマが記憶しておく。クマ勝手に記憶してくれんの？ありがてえ。戦闘コマンドアナライズを選ぶか、アナライズボタンで敵の情報を確認できる。 OK。 ダウンしたらワンモアでアナライズ。電撃が弱点クマ、ね、いける。頑張り。一回弱点ついたら分かるよっつってね。ペルソナ、いいね。 BGM マジいい。ラッシュあるぞ。ウケ。ラッシュは自動攻撃ってことかな。今の戦いで確かな手ごくあいを感じた。やったね先生。やったね。まあこの辺はなんかペルソナだね。ペルソナ5とかさやっててもさ分かる感じだね。ちょっと基本システムも一緒なのかな。ナルカミユーはもう一人の自分、困難に立ち向かうための人格のよるペルソナイザナギを手に入れた。すっげえ。なんだよ今の。ペルソナって言ったよな。あれどういう、てか一体何したんだよ。お前覚醒したいの？俺も出せたりすんのか。落ち着け、ユウスケ。先生が困ってらっしゃる、クマ。先生？先生？急に態度変わったぞ。いや、先生はすごいクマね。クマは全くもって感動した。こんなすごい力を隠してたなんて、シャドウが怯えてたのもわかる、クマ。もしかして、この世界に入ってくれたのも先生の力、クマか？クマ、やっぱりそう、クマか。こら、すごいクマね。んだ、陽介もそう思うだろ。何急に俺だけタメ口になってんだ。調子乗んな。はい。まあでも、お前のバックアップもなかなかだったけどな。ちょっとだけ見直したぞ、クマ。え、そうクマ。よし、お前らのおかげでなんとかこの先進んでけそうじゃん。操作再開、頑張っていこうぜ。このクマ可愛いぞ。にしてもここで一体先輩に何があったんだろうな。うん、何？なんかガヤガヤしてきた。
どっからともなく声が聞こえてくる。ジュネスなんて潰れればいいのに、商店街のジュネスのせいでみんな結構潰れたりとかねしてるからね。 なんだよこれ。そういえば小西さんちのサキちゃん、ジュネスでバイトしてるんですってよ。まあお家が大変だって時にね。えジュネスのせいでこのところ売り上げも良くないっていうし、噂話だ。やめろよ。娘さんがジュネスで働いてるなんてご主人も苦労するわね。困った子よね。おいおいクマ、ここはここにいる者にとっての現実だとか言ってたな。それここに迷い込んだ先輩にとっても現実って意味なのか。クマはこっち側のことしかわからない。上等だよ。一体何がどうなってるのか俺たちで確かめてやる。お、中はすごく綺麗。これが酒屋の中か。 え天井高くない？おかしい、またか。空間歪んでるの絶対に。男の怒鳴り声が。何と言えばわかるんだ先。これ先輩の親父さんの声か。お前は近所からどう言われてるか知らないわけじゃないだろう。代々続いたこの店の長女として恥ずかしくないのか。金か、それとも男か。よりによってあんな店でバイトなんかしてあって。そんな風に言われてたの？なんだよこれ。バイト楽しそうだったし、俺にはこんなこと一言も。こんなのが本当に先輩の現実だってのかよ。これ何かの写真だよな。あれ、これってチラシ？これ前にバイト仲間とジュネスで撮った写真じゃんか。なんでこんなこと。ピリピリになってんだ。切れ端には笑顔の小西咲が写っている。その隣には陽介がいる。ずっと言えなかった。好きだったの先輩。陽介のこと。この声先輩。私ずっと花ちゃんのこと。年下たちか。俺のことうざいと思ってた。嘘だ嘘だ。ずこー仲良くしてたの店長の息子だから都合いいってだけだったのに。痛い。ほんとうざい。もうやめてあげて。うざい。いや、つらすぎる。ジュネスなんてどうだっていい。あんなののせいで潰れそうなうちの店も、怒鳴る親も、好き勝手いう近所の人も、全部なくなればいい。えぐってくるなぁ、サキちゃん。嘘だよ、こんなのさ。先輩は、そんな人じゃないだろう。悲しいな。メンタルブレイクしちゃう。かわいそうだな俺。ん？陽介の闇の部分。何もかもうざいと思ってんのは自分の方だっつーの。あれ？陽介が二人クマ。お前誰だ。ダーク陽介。俺はそんなこと思ってない。よく言うぜ。いつまでそうやって格好つけてる気だよ。商店街もジュネスも全部うぜんだろ。そもそも田舎暮らしがうぜんだよな。何言ってる。違う、俺は。お前は孤立すんのが怖いからうまく取り繕ってヘラヘラしてんだよ。一人は寂しいもんな。みんなに囲まれてたいもんな。小西先輩のためにこの世界を調べに来ただ。お前がここに興味を持った本当の理由は。やめろ。悪っ。何焦ってんだ。俺には全部お見通しなんだよ。だって俺はお前なんだからな。お前は単にこの場所にワクワクしてたんだ。ど田舎暮らしにはうんざりしてるもんな。何か面白いもんがあんじゃないか。ここへ来たわけなんて要はそれだけだろ。違う、やめろ、やめてくれ。そんな風に言うな。カッコつけやがってよ。考え的にヒーローになれろって思ったんだよな。大好きな先輩が死んだっていうらしい口実もあるしさ。違う。
お前何なんだ、誰なんだよ。言ったろ、俺はお前、お前の影、全部お見通しだってな。ふざけんな、お前なんか知らない、お前なんか俺じゃない。いいぜ、もっといいな。俺じゃない、 お前は俺じゃない。ふん、ああそうさ、俺は俺だ。ん、もうお前なんかじゃない。飲み込まれそうだ。何なの、気をつけんの、闇の部下。こいつがシャドウなの。四足歩行なの。我は影、真なる我、退屈なものは全部ぶっ壊す。まずはお前からだ。陽介の影、忘却の風、風がウィークなんだ。うん、こっちがね。いつまで耐えられるかな。さっきのやつよりがぜん強そう。クマ、気をつけろクマ、危険を感じたら防御するクマ。オッケー、うん、弱点攻撃するだけでもなく自分の弱点を防御することも重要。ダウンや状態異常を一時的に防ぐことができる。で、弱点を攻撃されそうな時は防御を活用せよ。弱点は持ってるけど、まずジオで試してみたいな。相手は、まあ、こっちが勝手で弱点だけど、相手は多分ジオが弱点だと思うんだよ。お互い弱点だ。で、スラッシュいくか。効かねえよ。アタック、ただのアタックか。ジオ。はい、ウィーブで、ワンモア。ひっくり返る、確かに効かねえよ。カエルだ、防御してきた。弱点をガードしてる、防御してるクマ。じゃあ弱点効かないってこと。とりあえずここで、あ、どうしよっかな、傷薬やるべきかどうか。一人だしな、仲間もいないし。これっぽっちか、退屈だぜ。いなくなれ。あ、風か、やば。ヘラヘラ笑っている。防御しておけばよかったな、さっき。これは、ストラ、回復しといた方がいいかな。さすがに削られまくってるから。効かねえよ。チャージしてる。これはさ、ガードした方がいいんじゃない。あ、でも待って、ガードある。オッケー、チャージしたらガード、常識。いいね。いいね。うるせえな、うるせえな、うるせえな、防御している。次はクルクマ、防御するクマ。わかった、わかった、さっきはね、うぜえ、わかった、うぜえよ。お前邪魔すんじゃねえ、邪魔だ。風は見えていた、それは見えていた。よし、ペルトラ、ジオだ。いいね、ペルトラ、負けるな。オッケー、やった。戦闘は大体大丈夫そうだな。さすが先生、早く仲間もさ、支持したいよ。うん、イザナギのレベルが上がった。馬が2、
が組んだ。こう次ね。大丈夫か陽介。俺は陽介大丈夫？一体何が起きたんだ。お前は俺じゃない。あれはもともと陽介の中にいたもの。クマ、陽介が認めなかったらさっきみたいに暴走するしかない。クマよ、陽介は認めたくないようだ。まあなんかそういうところもあるけどさ、でも結果どうするかって話だからな。誰だって同じようなもんだ。いや、勇気を持て。認めるんだ。勇気？ちくしょう、むずいな自分と向き合うってさ。嫌な部分見たくないもんな。分かってたけど、みっともねえし、どうしようもなくて認めたくなかった。お前は俺で、俺はお前か。全部ひっくるめて俺だってことだな。闇の部分が全くない人間なんかいないや。自分自身と向き合える強い心が力へと変わる。お、ペルソナ？さあ、ユウスケやったやないか。ユウスケはもう一人の自分、ペルソナ、ジライアを手に入れた。これが俺のペルソナ。ユウスケよかったな。あの時聞こえた先輩の声、あれも先輩が心のどっかで抑え込んでたもんなのかな。ずっとうざいと思ってたか。これ以上ねってくらい盛大に振られたぜ。たく、みっともね。お前がいてくれて助かったよ。ありがとな。なあクマ、もしかして先輩はここでもう一人の自分に殺されたってことか。そうかもな。さっき俺に起きたみたいに。そっか、多分そうだと思うクマ。ここにいるシャドウも元は人間から生まれたものクマ。でも霧が晴れるとみんな暴走する。さっきみたいに意志のある強いシャドウを核に大きくなって宿主を殺してしまうクマ。それが街で霧が出た日にこっちで人が死ぬ原因なのか。陽介、だいぶ疲れてるクマね。もともとこっちの世界は人間にはちっとも快適じゃないクマ。もう何の声も聞こえなくなったし、これ以上ここには何もなさそうクマ。一旦戻るクマね。そっか、だんだんこの世界が見えてきた。なるほど、でも誰がここに送り込んでんだろうな。なあクマ、何のために。お前ここが現実だって言ってたよな、さっきの商店街。それに前に見たあの妙な部屋、あれは死んだ二人がこっちへ入った後で二人にとっての現実になったってことなのか。つまり二人が入ったせいであんな場所ができたのか。今までなかったことだからわからないけど、ここで消えた人たちもきっとさっきの陽介みたいになったクマね。陽介理解すんのめちゃめちゃ早くない？助かる、説明助かる。死んだ二人にも同じことが。二人はこの世界に殺された。死んだ二人にも同じことが。ここの霧は時々晴れるクマ。そうなるとシャドウたちはひどく暴れる。クマ怖くていつも隠れてるんだけど、最初の時もその次も人の気配はその時に消えた。クマ死んじゃったんだ。つまりだ、先輩や山のアナはこんなとこに放り込まれて出られずにさまよって、そのうち体からあのシャドウってのが出て、そいつが霧が晴れた時に暴れ出して命を。そういうことなんだ。理解早いわ。なら俺もここの霧が晴れるまでいたらずっとヤバい目に遭ってたってことか。まあ、そうなるよね。間違いないと思うクマ。それにさっきは先生やクマもそばにいたから。先生、先輩たち、たった一人でこんな場所に。なのに誰も先輩たちを。なんでクマ助けてあげなかったんだよ。マジで二人ともここが晴れた日に消えたけど、それまではシャドウに襲われなかったクマ。なのに僕らさっきは襲われたクマ。シャドウたちすごく警戒してた。探索してる僕らを敵とみなしてるのかも。危険だけど
でも僕らなら戦って救えるかもしれないクマ。俺らならこの先また誰かが放り込まれてもその人を救えるってことか。消えちまう前に俺自身がさっき助けられたみたいに。なるほどね。でもいつどんなタイミングで放り込まれるかわからないけれど、でもこっちが霧の時に、そっかこっちが晴れてるからそのタイミング見計らってくればいいってことなのかな。そうに違いない。とにかくここに人を入れてる犯人を捕まえてやめさせるしかない。そうか、ようやく少しは状況が分かってきたぜ。あのさ、逆にちょっと聞いていいクマ？シャドウが人から生まれるなら、クマは何から生まれたクマか？それこっちが聞きたいよ。お前、自分の生まれも知らねえのかよ。そんなこと俺らに分かるわけねえだろ。この世界のことならいくつか知ってるけど、自分のことは分かんないクマ。ちゅうか今まで考えたことなかった。マジかよ。つかそんなんじゃ俺らが何聞いたって無駄なはずだよな。またここに来てくれるクマ？うん、当たり前だ。仕方ないんだよ。それが宿命だから。そうしないと死んじゃうんだろう。ねえ、ナルカミは約束守ってくれるクマか？じゃなきゃここから出さないってお前が言ったんだろ。そうだったクマ。じゃあ出してあげる前にお願いクマ。これからクマはここで君たちが来るのを待ってるクマよ。だから君たちは必ず同じ場所から入るクマ。おお、あのテレビのことね。違うとこから入ると違うとこに出ちゃうクマ。もしそれがクマの行けない場所だったらどうしようもないクマ。そういうことか。以上、分かったんクマ。だからあの二人は助けてもらえなかったってことか。じゃあ出口よろしくな。運が良かったんだね。了解だクマ。ジュネスのテレビから入れなかったらクマに出してもらえなかった。会えなかった。え、二人でもテレビ3個なの？さてと、まず向こうに店員とか来ちゃってないか確認しないと。自分の部屋のテレビから入ったらやばいんだな。はいはい、行って行って行って、もう押し込められてる。だから最後無理に押すなっつーのバカ。なあ、ちえちゃんは？ちえちゃんはずっと待ってんのか？そういえば心配だろうな。命綱切れちゃったし。あ、よかったよかった。泣いてたんじゃない今。帰ってきた。確かにこのテレビ売れたらどうするんだろう。うわ、どうしたんだよその顔。なあ、どうしたじゃないよ。ほんとバカ最悪。もう信じらんない。あんたら最低。ロープ切れちゃうし、どうしていいかわかんないし、心配したんだから。すっげえ心配したんだからね。抱きしめてやれ。もう腹立つ。知恵を抱きしめろ。ちょっとだけ悪いことしたな。いや、やべえかなこれは。まあしゃあない、明日謝ろう。今日はもうヘトヘト。帰って風呂入って寝るわ。今日は眠れそうな気がする。じゃあまた明日学校でな。知恵かわいいね。なんか初めて会った時よりどんどんなんかちょっと知恵推しになりつつあるぞ。帰り道の河川敷。あ、あれ未来のおかみユキコ。天城旅館のユキコ。この格好驚いた？うちのお使いだったから。似合ってるね。この街とか学校にはもう慣れた？現役女子高生おかみ。まあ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 かな。よかった。知らない場所に転校してくるって大変なんだろうね。私はこの町から出たことないから転校ってどんな気分かわからないけど。あ、
私いつも帰り早いし、その知恵とかとはどう？まあ仲良くやってんじゃないか。さあよかった。今日は泣いてたけど。知恵ってねすごく頼りになるの。私いつも引っ張ってもらってる。去年も同じクラスでね、一緒にサボって遊んだりしたな。あ、サボったりもするんだ。そろそろ戻らなきゃ。意外。板長と明日の打ち合わせしないと。板長。うちの旅館、私がいないと全然ダメだから。女子高生おかみがいないと。また学校でね。これは有力者とちょめちょめの関係っていうやつじゃないか。よくある。お父さん遅いな。旅館存続のために頑張ってるんだな。では今夜のトップニュース、稲葉市で起きた異常殺人の続報です。今朝7時ごろ、異常殺人、稲葉市の住宅街で地元高校の3年生小西咲さんが遺体で見つかった事件。警察は遺体の状況が極めて似ていることや、被害者が遺体発見者であったことなどから、さっきの山野アナの事件から続く連続殺人の可能性もあるとみて捜査を進めています。警察の調べによりますと、小西さんの死亡は昨晩1時過ぎ頃と見られています。ですが現場は未明から濃い霧で視界が悪く、発見が遅れたのではないかということです。また事件だね。またお父さん帰ってこなくなる。そうだね。ちょっと奈々ちゃんかわいそうだね。お父さんが心配だね。いや大丈夫、奈々ちゃん一人じゃないよ。自分がついてる。大丈夫だよ。家のことやるの手伝ってくれる？もちろんだよ。年の割にしっかりしているようだ。鮫川の上流に軒を構える地元随一の歴史を持つ高級温泉宿天城屋旅館。源泉かけ流しのラドン泉の露天風呂を備え、遠方からのリピーターも多い高級旅館だ。事件後おかみが一線を退き、今はこちら一人娘のゆき子さんが代わりを務めています。お、和服姿の言ってみれば現役女子高生おかみといったところでしょうか。なんともこう惹かれる響きです。やめとけ。お話伺ってみましょう。すみません。私ですか？女子高生でおかみということですが。なんかゆき子フラグ立ってない。大丈夫か？いや、私は代役で。でも後継ぐわけでしょ。っていうか和服色っぽいね。ちょっとやめろ。男性客多いでしょ。いや、こいつセクハラなんよ。脱線してる。お皿洗わなきゃ。一緒に洗い物してあげようよ。な、家事を手伝うことにした。あ、ちゃんと手伝う。偉い。コマンドメニューでコマンドボタン、メニューでコマンドが開きます。なるほど、ペルソナとか見れるよっつってね。二人でお皿洗うと早い。もう終わってる。もう終わってんの？あー、なるほど。お弁当を作ったりとかね。冷蔵庫になんか入ってるかな。気になるもの入ってない。ね、いつまでテレビ見てるの？ナナちゃん、そんな遅くまでテレビ見ない方がいいぞ。結構遅くまで毎日クイズノック見てんのか。知らんけど、これ実は YouTube 映してるでしょっていうくらい同じ番組見てる。そんなことある？いやー、雨だよ。すごい雨の音が聞こえる。ってことはまたあの時間が来るか。真夜中テレビ。今日は雨だ。テレビに何か映るだろうか。締め方よ。シャーッつって結構綺麗に整頓されてる。今日のニュースにもありました。びっくりした。稲葉市ですが、今年も頻繁に濃霧が観測されています。実はこれはここ数年見られるようになった異常気象で、原因はよく分かっていません。周辺にお住まいの方はご注意ください。今日は稲葉市の事件について時間を延長してお伝えしました。まもなく午前0時です。怪しい時間になってきたぞ。真夜中テレビの時間だぞ。ゆき子じゃない？今度はやっぱりまたあの映像だ。どうやら条件さえ揃えば何度でも見られるようだ。ストレートヘアだぞ。ロングの人影が映っている。和服を着てるように見える。これはもうそれでしょう。
画像がはっきりせず誰なのかまではわからない。これはユキコだろう。真夜中テレビの映像に手を触れたらどうなるのだろうか。映ってる人物に触れることはできるのだろうか。あ、おっと、人物の映像は消えてしまった。明日早速陽介らと話した方が良さそうだ。今日はもう休むことにした。イゴールさん、ここは。ようこそ。ご心配めさるな。現実のあなたは眠りについていらっしゃる。私が夢の中にてお呼び立てしたのでございます。ベルベットルームへ招かれたようだ。再びお目にかかりましたな。ここは何かの形で契約を果たされた方のみが訪れる部屋。あなたは日常の中で無意識に目覚めを促され、内なる声の導く定めを選び取った。そして見事力を覚醒されたのです。これをお持ちなさい。契約者の鍵を手に入れた。今宵からあなたはこのベルベットルームのお客人だ。あなたは力を磨くべき運命にあり、必ずや私どもの手助けが必要となるでしょう。あなたが支払うべき代価は一つ。契約に従い、ご自身の選択に相応の責任を持っていただくことです。ご自身の選択に相応の責任を持つ、それはどういうことなんですか。今はまだそれでよろしい。あなたが手に入れられたペルソナ、それはあなたがあなたの外側の事物と向き合った時表に現れ出る人格、さまざまな困難と相対するため自らを鎧う覚悟の仮面とでも申しましょうか。しかもあなたのペルソナ能力はワイルド、他者とは異なる特別なものだ。空っぽに過ぎないが無限の可能性も宿る。そう、いわば数字のゼロのようなもの。世界史につながった。空っぽ？ペルソナ能力は心を御する力。心とは絆によって満ちるもの。他者と関わり絆を育み、あなただけのコミュニティを築かれるがよろしい。コミュニティの力こそがペルソナ能力を伸ばしていくのです。まだよくわかんないんですけど。コミュニティは単にペルソナを強くするためだけのものではありません。ひいてはそれはお客様を真実の光で照らす輝かしい道しるべともなってゆくでしょう。ちょっとここに陽介連れてこよ。あなたに覚醒したワイルドの力はいずこへ向かうことになるのか、ご一緒に旅をしてまいりましょう。ワイルドだろうっつって。では再び見えます時までごきげんよう。16日、また雨。もうずっと雨。4月も16日なのに、また今日も。よう、おはようさん。昨日の夜中の見たろ。やっぱ見てたん。誰だかいまいち分かんなかったけど、あれに映った以上ほっとけない。とにかく放課後様子見に行こうぜ。熊からなんか聞けるかもしんないし。また誰かが放り込まれたんだとしたら、やっぱマジでいるのかもな、犯人。被害者が死ぬ直接の原因はあの世界のせいかもしれないけどさ、あの世界を凶器として使ってる奴がいるなら許せないよな。だからさ、絶対俺たちで犯人見つけようぜ。だって警察が捕まえられるか？人をテレビに入れてる殺人犯なんてさ。まあな。いやでもさ、あのテレビに入れれるってことはさ、まあ入れるってことだよね。で、好きな時に自分で出てこれてるってことだから、どうやってあの世界出入りしてんだろうな。クマの協力も得ずに。いい考えだ。
やりたくない。いや、自分も約束は守りたい。約束絶対守るまいや。だよな、約束は守りたいよな。実は昨日さ、俺んちのテレビで試したら頭突っ込めたんだよ、お前みたいに。マジ？俺が一人でテレビに入れたの、あの力が目覚めたからかもな。ペルソナだっけか。もしかすると事件を解決するために俺たちが授かったもんかもしれないよな。ってことは相手もペルソナ持ちかも。けどテレビに入るのもペルソナもお前が最初にやってのけたんだよな。お前となら犯人見つけてこの事件を解決できそうな気がすんだ。まあよろしく頼むぜ。謎だらけの状況の中で陽介は力強く前に進もうとしている。陽介との間にほのかな絆の芽生えを感じる。いいじゃん、青春やないかい。何これ、キラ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 。あ、絆。我は何時、何時は我。入った。またこの絆、好感度が上がって魔術師のペルソナを生み出す時。キラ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 。陽介との絆に呼応するように心の力が高まるのを感じた。イゴールの言葉を思い出した。ペルソナ能力は心を寄する力。心とは絆によって満ちるもの。イゴールの目、他者と関わり絆を育み、あなただけのコミュニティを築かれるがよろしい。コミュニティの力こそがペルソナ能力を伸ばしていくのです。ペルソナ5でいうコープみたいなやつなのかな。ね、この感じはこのコミュニティってやつ、魔術師属性のコミュニティである花村陽介とのコミュニティ。陽介は戦いの決意を固め、倒れた仲間を助け起こしてくれるようになった。すげえいいじゃん。やっぱそうだ、コープみたいな感じだね。戦闘中ダウンや気絶してる仲間を一定確率で助け起こしてくれる。絆アップしてくれると、アップしていくとまたねメリットが多くなる。まあ、戦闘中里中、ね、その昨日は悪い、心配させて。そんなことよりユキコまだ来てない？え、あ、アマギさあ、まだ見てないけど。嘘、どうしよう。ねえ、あれってやっぱ本当なの？その真夜中テレビに映った人は向こう側と関係してるってやつ。知恵も昨日は見たのか。まあ、今ちょうどその話しててさ、後で確かめに行こうかって。昨日映ってたのユキコだと思う。あの着物、旅館でよく着てるのと似てるし、この前インタビューを受けた時も着てた。心配だったから夜中にメールしたんだけど返事来なくて。でも夕方頃にかけた時は今日は学校来るって言ってたから、私分かったから落ち着けって。で、メールの返事はまだないのか？うん。知恵に向こうの世界で得た情報をかいつまんで伝えた。それどういうこと？まさかユキコあそこに入れられたってこと？わかんねえけど、そういうことならとにかく天城の無事を確かめるのが先だろう。里中、天城に電話。繋がんないの？どうしよう、留守電になってる。やばいな、出ないよ。マジかよ。じゃあまさか天城はあの中に？やめてよ。きっと他に何か表示とか。あ、旅館の方で手伝いしてるかも。そしたら携帯出れないと思うし。手伝いって学校休んでか？とにかくかけてみる。天城屋旅館は、ユキコお願い。ユキコ？よかった、いたよ。あ、そっか。あ、うん、なんでもないっす。まあ、まだね。また後でメールするから。霧が出てないからじゃないの？
このタイミングはいるけどってことじゃないの？よかった、ユキコいたよ。急に団体さんが入って手伝わなきゃいけなくなったって。あー、そういや今までも年に1回くらいはこういうことあったっけね。明日もずっと旅館の方にいるって。いやでも怖いな。花村、いらない心配しちゃったじゃん。てか全然無事じゃん。まさか天城はあの中にとかってさ。まったく悪かったって。けど俺らもそう思いたくなるわけがあんだよ。どんな？俺たち真夜中テレビに映るのはあっち側にいる人だって思ってたんだ。だってそうだろ、テレビの中にいるからテレビに映っちまう。いかにもありそうじゃん。でも天城はちゃんと現実にいる。どういうことか確かめた方がいいかもな。よし、放課後ジュネスで待ち合わせようぜ。俺準備して先行ってるな。本当に大丈夫なのかな。昨日起きたことを改めて知恵に詳しく説明した。まあ俺の痛い体験とかその辺はいいからな。そんな話普通絶対信じないよね。実際にあの中見てなかったら。まったくだぜ。でとにかく中の様子を知りたいわけなんだけど。うん、周りに人いるぞ。なんで今日に限って客がこんなに。そういや今家電はセール中だっけか。なんとかクマくんの話聞けないかな。ん？そうだ、ちょっと来てみ。ん？何？何思いついたんだ？手だけ突っ込んで呼んでみね。どうせクマ入り口でうろうろしてんだろ。こいこいこいって。お前はこっちね、俺と一緒に壁やって。壁？手招きでクマを呼んでみた。何？何かが噛みついた。あ、クマこっちの世界来んのかな。どうした？しっ、バカ、声でかいって。歯型ついてるし、大丈夫？泣けてきた。泣かないでよ。もう、クマの仕業だな。おい、クマ吉、そこにいいんでしょ。お、なになに、これなんの遊び？かわいい。遊びじゃねっつの。今中に誰かの気配はあるのか？誰かって誰？クマは今日も一人で寂しんぼだけど、むしろ寂しんぼいだけど。うっさい。けど誰もいない。本当に？あ、嘘なんてつかない。クマ、クマの鼻は今日もビンビン物語。クマ、どういうこと？ビンビン物語？私やっぱりユキコに気をつけるように言ってくる。土日は旅館が忙しいだろうから一人で出歩いたりしないと思うけど。そうだな、月曜一緒に来るんだろう。うん、家まで迎えに行く。もしかしたら今夜の真夜中テレビでまた何かわかるかもしれない。全部勘違いならいいんだけどな。今日見たら電話するわ。携帯の番号教えてくれ。陽介と携帯番号を交換して、それまで交換してなかったの逆に。じゃあ今夜見るの忘れんなよ。嘘だろ。なんか握手とかしてたのにね。あの時映ったのは本当にユキコだったのだろうか。うん、今夜テレビを見なくては。教師ビンビン物語っていうのが昔あった。そうなの？それが元ネタなんだ。知らんわ。いや、教師ビンビン物語はちょっとタイトルやばいだろ。やっぱこれ以上は出なそうっすね。犯人に直接つながる物証はなしか。まだ殺しと決まったわけじゃない。殺しですよ絶対。あんな痛い事故死なわけないですって。まあな、警察でも死の状況をつかめないのに同じ格好の仏が2つ、うん、これで殺しなら鉄板で同一犯による連続殺人だな。模倣犯かもしれないしね。だとするとわかんないね。どういうことだこりゃ。最初は三角関係のもつれに間違いないって思ったんですけどね。まあな。事件当時歌手の柊木美鈴は海外公演中でアリバイが固い。通話記録もある。というか、そもそも愛人問題がメディアに出たのは、美鈴本人が会見で暴露したからだ。
これから殺そうってのに、わざわざ自分に疑いが向くようなことを言うやつはいない。ですよね。旦那の生ため太郎にしても、いくら揺さぶっても何も出てこないしな。奴はここ半年は中央で仕事をしていた。スキャンダルで最近町に戻ってきたらしいが、事件当時は市外の議員事務所に詰めてた。もちろん山野真由美の死んだ日もだ。泊まり込みで作業していたと裏が取れてる。おまけに山野の方にも失踪前後に生ためと接触した形跡は全くないときてる。この事件で騒がれたせいで生ためのやつ必勝クビになってますからね。生き残った関係者の中じゃむしろ一番の被害者じゃないですか。ああ確かにな。しかも2件目の小西咲、最大の接点は遺体発見者ってところだが、口封じとしちゃおかしい。小西の死は1件目が世に出た後だし、それにあの遺体隠すどころか見てほしいって風だ。他のつながりって言いや、会社の山野が死の前に滞在した宿の娘と同じ高校ってくらいか。だが動機と全然絡まねえし、こんな人の少ない田舎じゃそんくらいの偶然はある。まあ、ですね。ニュースで見たっすよ、その辺。何？宿の話もう出てんのか。よし、わかった。やっぱあれじゃないっすかね。遺体の状況に僕らが見てもわからない小西咲だけにわかる何かがあったとか、それを口封じしたかったんですよ、きっと。ともあれ、今はガイシャ周りをしつこく洗うしかねえが、犯人、町の人間だな。あ、出ましたね、刑事の勘。そういうツッコミうざいな。いやでもさ、お帰りなさい。普通に取材してるさ、インタビュー受けた人が大体テレビに出てるじゃん。インタビュアーの記者の人が怪しいのでは。何かの能力者なのかなって思っちゃう。答え難しいね。クイズ番組に夢中なようだ。あ、なんか、あれ、置いてるもの変わってるな。これ、水筒とかなくなかった前。水筒あったっけ前。こんな青い水筒あったかな。水筒ポットかな。もしかしたらあったかも。よし、じゃあ2階か。夜で真夜中テレビか。記者も容疑者。いや本当に怪しいんだもん。何か映るかな。ユキコなのかどうか、真夜中テレビに映ってたのが。やっぱり、誰？キャラ違うじゃん。今日は女子高生おかみ。突撃逆ナンパ。題して、やらせなし突撃逆ナン。AV やん。白馬の王子様探し。まっちゃん本気。これが見えないとこまで勝負しよう。ハートみたいなね。待って待って、ユキコの闇ってこういうことなんじゃない？ぶっ立てるぐらいの意気込みで。じゃあ行ってきます。やばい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 。普段ね、普段すっごいお堅くしなきゃいけないって抑制されてるから、中は遊びたくて仕方ないのかもしれない。清楚ビッチや。おい、見たか今の。見ちゃったよ。甘いじゃんな。顔本人だったし、つか名乗ってたぜ。けど言ってることおかしくなかったか。しかもなんかバラエティ番組みたいな。なんだこれ、今までのもこうだったのか。どうなってんだ一体。ユキコ清楚ビッチだったのか。そうだよ、間違いない。ああいう AV あるよね、マジで。落ち着け。ユキコに連絡してみた方がいいんじゃない。なあ、分かってる。あ、番号知らねえぞ。あ、里中に連絡すりゃいいのか。明日は日曜だし、
朝一でジュネスに集合な。ジュネスの常連すぎて草、何も変わらないのにジュネスめちゃめちゃ言ってる。日曜日、晴れだ。晴れってことは、霧は出ないってことね。七子一人だけのようだ。お父さんは？もう出た。帰り遅いって。出かけると七子が一人きりで留守番になってしまう。ちょっと心配だ。今日は陽介と大事な約束があると。出かけるの？留守番できるから。テレビ見るの？また高気圧が張り出し、終日お出かけ日和の晴れとなるでしょう。続いて週明けの空模様です。やだ、お散歩連れてってあげたいな。洗濯物干そうと。ジュネスに連れてってあげようよ。ねえ、かわいそうに。出かけることにした。晴れてる時も洗濯物だなんて。ジュネス行ったらめっちゃテンション上がるぞ絶対に。七子は悪い。お待たせ。バックヤードからいいもの見っけてきたから見てみ。どうすかこれ。お、あ、その刀。いくらペルソナあるからってゴルフクラブじゃ心もとないからな。後ろの女の子でめっちゃ見られてる。お前どっちにする？え、刀だろやっぱ。もっと分かってんじゃん。これジュネスオリジナルブランド、刃は偽物でもって俺は。あ、意外に両方ってありかもな。二刀流なの？こんな感じとか。めっちゃ見られてるから。逆にこうとか。やばすぎる。まあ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 の音、高校生なのに。やばい、警察が来てる。没収されるぞ。挙動不審の少年二人組を発見。刃物を複数所持。至急応援求め。は？あ、いや、ちょっと、いや、なんでもないっすよ。これ別に万引きとかじゃなくて。いや、疑ってんのそこじゃねえか。てか別に怪しくないっす。あと俺ら刃物マニアっていうか。あー、それも危ない話っすよね。とにかく詳しい話は正直聞く。刃物マニアは草。それを床に置きなさい。では絶対やばいやつや。あー、やーく。いや、でもこれはなんだこの野郎。やろうっちゅうの？ダメ、落ち着け。警察に連行されることになってしまった。それはあかんわ。やば、パトカーに警察のお世話になっちゃった。お前、こういうバカをするタイプには見えなかったがな。今いろいろ起きてるのは知ってるんだろう。あちこちに警官が配備されてる。ったく、俺が偶然いなきゃ補導歴がついてたとこだ。もみ消してもらえた。え、武器は没収されちゃった。じゃあ、いなくなったのってやっぱ天城屋の？ああ、でもまあ高校生だ。ただ家出とかってオチかもしれんが。今の天城屋って、じゃあやっぱり家出、ユキコ。うん、やっぱり。あ、いや、なんでもないです。こっちは今事件で忙しいっていうか、いろいろとデリケートなんだ。ニュースで知ってるだろう。これっきりにしろよ。じゃ、帰ってよし。おっと、ごめんね。湯気の描写結構私好きなんだけど。君もしかして堂島さんとこの？あの、ちょっと聞いてもいいですか？その天城のやつ、あ、つか天城屋の天城由紀子のことですけど、もしかしていなくなったんですか？え、あ、早く行かないとな。行っていいのかな。まあ天城さんと友達なら特別だよ。天城さん、昨日の夕方ぐらいから急に姿が見えなくなったって、ご家族から。土曜だから旅館の人はみんなキリキリ舞いで、夕方頃は誰も天城さんを見なかったって。ああ、でもまだ事件って決まったわけじゃないから。ただ失踪した人が霧の日になんてのが続いてるから、署内も過敏になってて。あ、君たち何か聞いてない？守秘義務違反ですよ。この若い刑事辛そうだったりとか。全部喋ったぞ。辛そう。ほら、一件目の殺人の前、例の山の穴が天城屋に泊まっててさ。全部言ってる。接客態度のことでおかみさんにひどい言葉浴びせたみたいなんだよね。で、おかみさんがストレスで倒れちゃって。ほら、
天城さん、おかみさんの娘なわけだし、あんまあ、その、いろいろ思うじゃない。天城さん、家出とかほのめかしたりしてなかった？じゃないと。何か都合悪いことがあって隠れてるとか言ってるやつもいてさ。ああ、なんかこれ言っちゃいけないかも。全部言っちゃいけないよ。言っちゃまずかったかな。足立、部外者と立ち話してんな。コーヒーまだかよ。すんません。今行きます。ごめん、今のなし。忘れて。大島さんも何か感づいたのはもしかしてバイナカテレビの視聴者だったかもしれないね。え、もしかしたら。なあ、さっきの刑事、まさか天城のこと。あ、いた！ちょっと何やってんの？すっごい探したんだから。いや、まあちょっと誤解されてさ、後で話すって。それより天城だよ。え、もう知ってんの？携帯何度かけても連絡つかなくて、家行ってみたらユキコ本当にいなくなっちゃってて。やっぱ行ってみるしかないな。それより警察が妙なこと言ってる。天城が都合悪いことがあって隠れてるとか。天城のお袋さん、山の穴にいびられて倒れたらしい。動機があって、しかも揉めた直後に山の穴死んだから。何よそれ、ユキコが犯人って流れ？なわけないじゃん。俺にキレんなよ、分かってるっつの。チックスちゃん、やばい目にあってんの、天城の方だってのに。二人とも動揺しているようだ。ちえちゃん、私服かわいいね。まずは落ち着け。そうだよね。あと、どうしたらいいの？警察こんなじゃ、やっぱ俺らが行くしかないだろう。私も行く。行くからね。絶対ユキコ助けるんだから。大丈夫かお前。けど、参ったな。丸腰なんだよ。また何か武器になりそうなもん見つけないと。武器？私知ってるよ。おう。とにかく一緒に来て。何、武器になりそうなものって。お？何屋さん？武器屋さん？なんか世界観違うんだけど、いきなり。ほら、ここ装備屋さん。な、何屋？一応工房？金属製のいろんな刀とか売ってんの。え、何時代ですか？おかしいだろ、なんで知ってんだこんな店。あ、わかった、お前カンフー映画の見すぎで。違うっての。誰が言ってたの？武器とか鎧とか売ってるって。武器屋ってこんな時代にないだろ。ほら、これとか強そうけど重いかな。なあ里中、やっぱ危ねって。気持ちはわかるけど。分かってない。あ、ダイダラって店か。分かってないよ、ね、ユキコ死んじゃうかもしれないんだよ。私絶対行くから。そうだね、仕方ない、自分たちの後ろでなら。なーに、大丈夫だって。運動神経だったら負けないんだから。あのさ、真面目に言ってんだ。向こうのこといろいろわかんないだろ。忠告聞けないなら来ないで待ってろ。行く気なら体守れる防具とかだけここで用意してくれ。わかったよ。けどどれ選んだもんかな。なあ、俺の分も見立てしてくれないか。お前今んとこ戦力的に切り札だから、お前が戦いやすいのが一番いいと思う。お、5000円もらった。こっちはもう買ったよ。そっちは5000円でどうにかできるか。武器大体6000円。俺らここで武装しちゃったらまた警察連れてかれるよな。かといってジュネスの中こんな物騒なもん下げて歩けないし。制服着ちゃえばよくない？上から結構わかんないと思うよ。しょうがない、それで行こう。じゃあさ、一旦解散して準備しようぜ。夕方のセール終わんないと店も混んでるし、警察いたら3人一緒じゃ目立つだろう。じゃあ後でジュネスのフードコートに集合ね。そうね、ファイブにもこんな流れあったね。5000円もろた。
わしのアートを見に来たんだな。ゆっくりしていきな。ダイダラの親父、これアートなんだね。その傷どうしたんですか、ダイダラさん。ここで一応なんか装備を整えてから行けってことは何も売るものないね。模造刀、模造刀くらいしか。ゴルフクラブが模造刀にアップした。で、この辺をまあ買えるもの買っときゃいいでしょう。マジ留置枠だな。陽介は。装備を買って、装備の上から制服を着てごまかすって。いいね。マジでね、このペルソナのいいとこ、ペルソナ5も思ったんだけどさ、仲間のこの掛け合いとかさ、まあ、こんな学校生活も送りたかったかなーっていう青春の感じがめちゃめちゃいいんだよな。なんか今すっごいまたワクワクしてるもん。新しいさ、高校生活が始まるっていう。大だらすごい。なんでこの商店街に、おお、ベルベットルームの入り口、奇妙な扉がある。え、みんなには見えてないね。他の人には扉が見えてないようだ。すげえ読んでる。ついに始まりますな。脳内に直接しし話しかけてくる。では、しばしお時間を反射するといたしましょうか。ポケットの中で契約者の鍵が光を放っている。あ、なるほどね、これでいけって。ねえ、疑似青春を味わえるのがマジいいとこだよね。わかる。だからめっちゃ楽しみなんだ今も。お待ちしておりました。あなたに訪れる災難、それはすでに人の命をも奪い取りながら迫りつつある。行くとこがないって言ったこじゃん。恐れることはございません。あなたはすでに抗うための力をお持ちだ。いよいよそのペルソナ使いこなす時が訪れたようですな。しろっと増えて。あなたのペルソナ能力はワイルド。それは正しく心を育めばどんな試練とも戦いうる切り札となる力。私どももそのためのお力添えをしてまいります。私の役割、それは新たなペルソナを生み出すこと。お持ちのペルソナカードを複数掛け合わせ、一つの新たな姿へと転生させる、いわばペルソナの合体でございます。あなたはお一人で複数のペルソナを持ち、それらを使い分けることができるのです。いつものやな。そして敵を倒した時、あなたには見えるはずだ。自分の得た可能性の目が手札としてね。時にそれらはひどく捉えづらいこともある。しかし恐れず掴み取るのです。カードを手に入れられたなら、ぜひともこちらへお持ちください。しかもあなたがコミュニティをお持ちなら、ペルソナはさらに強い力を得ることでしょう。主人公の時、あなたの力はそれによって育っていく。よくよく心しておかれるが良いでしょう。魔術師のコミを持っている。そうだね。ペルソナを合体で生み出す時、さらに強い力を得るようだ。右手に見えますのはペルソナ全書でございます。お客様がお持ちのペルソナを登録されることで、それをいつでも引き出せる仕組みでございます。ご利用の際は私にお気軽にお申し付けください。それともう一つ、今宵はあなたの旅をお手伝いさせていただく新しい住人をご紹介いたします。女神転生とかペルソナ5とか言ったら大体わかるよね。マリ、マリ、わかってる、聞こえてる。よろしく。どっかで会ったことがあるような気がする。そう、駅のとこでもあった、商店街にもあった。え？ああ、そっか。そういえばあったかも。だから見たことあるんだ。失礼いたしました。こちらマリーでございます。彼女の魂は未だ幼く。うるさい、余計なこと言わないでよ。ご覧の通りでございます。
ご無礼があるかもしれませんが、見習いとご理解いただいてどうかお許しください。うん、わかった。マリーが取り扱うのはスキルカードでございます。カードを用いることでお客様のペルソナに新たな力を与える仕組みでございます。また彼女はお客様がここではない世界と絆を結ぶための手助けとなるでしょう。こちらは追ってマリーよりご連絡させていただきます。ご利用の際は本人にお気軽にお申し付けください。覚えておいでですかな。以前私は申しました、あなたの運命は節目にあり、謎が解かれねば未来は閉ざされるやもしれないとね。言葉の通りでございます。戦いに敗れる以外にも終わりはあり得る。夢お忘れになりませぬよう。次にお目にかかります時はあなたは自らここを訪れることになるでしょう。楽しみでございますな。ではその時までごきげんよう。相変わらずイゴールさんは不気味だな。まずは謎を解かないと死んでしまうかもしれん。お、え、なんかさ、商店街の感じが開けた感じになってない？あれ、店入れるようになったのかな。本屋とかも入れそうじゃない。うん、本を見に来たのか。セレクトショップってやつ。もうジュネスのテナントとは一味違う品揃え。なるほど。ちょっと新刊入荷は4月20日らしいから、金を気になったら見に来てもらう。あと3日がいるってことね。素敵な男シリーズ結構高いな。またちょっと何でだろう、買い物、お金が貯まったら買い物にも。豆腐屋、おばあちゃんが店番をしている。なんかありそうだね。豆腐屋の何かも。サブメニューボタンが便利。いきなりめたいな。なんて素敵なサブメニューボタン、いつでもどこでも押していたい。何何なのこの主婦。なるほどね、どこでも行けます。あ、何このカエル、シロク商店。あ、なるほどね、アイテムショップ。はてさて、お坊ちゃん、初めてかしからね、都会から来たの？ねえ、そりゃ難儀だったわね。なんかさ、千と千尋に出てきそうなおばちゃん。すげえ千と千尋感あった。で、もう買い物して準備が済んだらテレビの中に入るのかな。ジュネスに行けばいいのかな。勇気がないと入ることすらできない。神社は？神社の何があるの？あ、子供めっちゃ遊んでる。もう一つだよ、喉が渇いちゃった。リボンシトロン飲みて。これ持ってったらなんかあるのかな。ま、水飲めばいいか。お姫様ごっこがいいな。だって僕虫取りがしたいんだけど、ここの木いろんな虫が集まるって友達が言ってたし。ダメ、眉で遊ぶの。虫なんて夜に取ればいいじゃん。夜は出てダメってお母さんに言われてるから。あ、虫なんか取ったらなんかあるのかな。うん、お稲荷さんだ。おみくち箱が置かれてれば中に何も入ってない。え、木のとこで虫取れんの。いや、木に行ける。うん、ジメッとした空気が漂って夜に虫取ればいいじゃんとか言ったから、なんか夜になんかあんのかも。何かしらもらえそうやね。なんかいい、このやっぱ BGM もワクワクする。お、サイクリングショップもある。なんか張り紙してるね。じゃ、ジュネスに行きましょう。制服、日曜だからちょっと目立つな。もうじきタイムセール終わるから人も少なくなるはずだ。そろそろ行くか。里中、やっぱりお前行くからね。絶対無理すんなよ。そっそっそっ
中に入るくらいすっ飛ばしたな。クマも寂しく待ってたんじゃない？ワクワクしてんじゃないか？あ、どうしたの？頭抱えてる。本当にあん時のクマ。どうした？怖いことあったか？何やってんだお前。見てわからんクマ。いろいろ考え事してるクマ。考え事してたんだ。どうやら自分自身についてずっと考えていたようだ。何者なのかって。それでクマはこんなにクマってるのに。ダジャレ言っちゃった。うぷぷ。そうでもないや。ね、何かわかったのか？ま、考えても無駄かもな。お前中空っぽで脳みそもねえだろうし。しっかりだ。けど確かにいくら考えてもなあもうわからへんがね。うっさいよあんたら。くだらないこと言ってる場合？それよか。昨日ここに誰か来たでしょ。なんと、クマより鼻が利く子がいるクマ。お名前何クマ？お名前？知恵だけど、それはいいからその誰かのことを教えてよ。確かに昨日君らとお話ししたちょっと後くらいから誰かいる感じがしてるクマ。天城なのか？クマは見てないからわからないけど、気配は向こうの方からするクマ。多分あっちクマ。あっちね。みんな準備はいい？ユキコか。天城ビッチ。あ、テレビに出てたあのお城だ。何ここ、お城？もしかして昨日の番組に映ってたのここなのかな。あの真夜中の不思議な番組、本当に誰かが撮ってんじゃないんだな。番組？知らないクマよ。何かの原因でこの世界の中が見えちゃってるのかもしれないクマ。それに前にも言ったでしょうが、ここはクマとシャドウしかいないんだってば。誰かが撮ってるとかそんなのないし、初めからここはこういう世界クマ。初めからこういう世界って、それがよくわかんないっての。じゃあ君たちは君たちの世界のことを全部説明できるクマ？とにかくその番組ってもののことはクマも見たことないからわからんクマ。っていうか本当にただこの世界が見えてるだけなの？そもそもユキコが最初に例のテレビに映ったのいなくなる前だよ。そうなんだ。おかしくない？大体あのユキコが逆なんとかってありえないっつの。逆なん？俺もびっくりしたぜ。確かに普段の天城なら絶対言わないよな、あんなこと。もしかして前に俺に起こったことと何か関係あんのか？まだいろいろと分からないけど、君たちの話を聞く限りだと、その番組ってのその子自身に原因があって生み出されてるって気がするクマ。ユキコ自身があの映像を生み出してる？なあもうどういうこと？わけわかんない。いつも抑圧されてるからなんだよ。あれが願望なんだよ、ユキコの。ユキコこのお城の中にいるの？聞いてる感じ間違いないからね。逆なんしたいんだよ。でさ、逆なんて。ここにユキコが。私先に行くから。なあおい、一人で行くなって。まったく、俺らも行くぜ。むっつりってことか。いやまあまあそうなるね。出せないでいる。解放してやろう。認めさせるんだよ、ビッチだってことをユキコに。タダノコのやつ一人で行っちまったのかよ。あ、お城の中はシャドウがいっぱいクマ。女の子一人は危ないかも。マジかよ、それ先に言っつーの。くそ、里中は追うぞ。俺の BGM。 あの子一人で走っていっちゃったクマね。シャドウがいっぱいなのに。あ、そうだ、これを持ってくクマ。自害師の玉3個。あとこれもクマ一人で集めたの、先生にあげる。白桃の実ソウルドロップ、ありがとう。いいね。おお、ね、自害師の名前もあったね。読み方いったね。 HP か SP を10回。よし、ありがたい。クマよくやったな。褒めて死んでよ。気をつけてな。気をつけてクマ。まだそんなに遠くには行ってないクマ。あいつ一人で走りやがって。行くぞ。あ、ちょっと待った。先生たちが来てからシャドウが凶暴になってきたクマ。
先生たちを見つけると近づいて襲ってくるクマ、シャドウから攻撃される前にこちらから仕掛けるクマ、アクションボタン切りつけるやつね、先手を取られないように行きましょうと。見てこうね、宝箱が揺れている。ちょっと待って、ほら違うの、これは切りつけなくていいのね。アイテム、ここから敵が出てくるかと思った。すごい、しかしさ、めちゃめちゃ豪華だな、ここのお城。シャドウがいるクマ、やっつけるクマ。あ、なんかお宝取ろうとしてない？うわ、回り込んだ。マジか、結構激しく回り込む、早かった。敵、不意をつかれたクマ。頼むぜ、ペルソナ。敵がダウン。さて、ガツンとやっちゃいますか。勝手に行動したんだけど。走行できるんだね、やっぱ。どうせだぜー、ペルソナ5と一緒だ。いいね、不思議な感じ。イコールに言われたことを思い出した。敵を倒した時、あなたには見えるはずだ。自分の得た可能性の目が手札としてね。時にそれらはひどく捉えづらいこともある。しかし、恐れず掴み取るのです。お、シャッフルタイムが目の前に複数のカードが現れます。はい、カードには様々な効果がありますが、その中に現れたペルソナのカードを引くとペルソナを手に入れることができます。あ、そうなんだ。手に入れたペルソナを戦闘で使えるほか、ベルベットルームで合体して新たなペルソナを生み出すこともできる。なるほど。え、ペルソナを仲間にする方法ってこのカードなの？戦闘後の説得とかしないのか。ピクシー、なんか大体書ってピクシーだよね。メガテンでもこうだ。やるな、エボ。ペルソナ5でもあれだけども、初めの方にまずピクシーが出てくる。あ、5で復活したんだの説得システム。あ、そうなんだ。なるほどね、ちょっと待って。設定のここ、詳細ステータス、待ってね、この丸パツ、ここでどうなってるかな。サブメニュー近くでコンフィグをね、あので見たいな。なんかちょっとカメラも逆転してるな。階段見っけ、早く進もうぜ。あ、こっちシャドウか。こっち左側も行きそうだけど、階段が順路なのかな。こうだったら回り込まない。光るね、タイミングがまだ分かんない。もうギリギリまで引き寄せていいのかな。敵は2体クマ、やっつけり。これさ、前にジオでやったやつに似てるけど、でも見た目が若干違う。あ、ビー、すごいぞ先生。もっとやめ、ガゴー。敵がダウン。チャンス、いい返事だ。どうせだぜ。スキルカード入手、あとは出撃権検知。スキルカードにするか。ランク1ソードのカード、ジオか。ああ、なるほど。背後からアタックすれば先制攻撃、後ろに回り込んだ方がいいってことか。後ろに行ってくんないかな。ずっとこっち見て。あ、後ろ。オッケー。なるほど、なるほど。敵3体、気をつけろクマ。ペルソナ全体が欲しい、早く。敵がダウン。やるな、相棒。見事。全体に攻撃したい。もう気がめっちゃ早いわ。先生。やるな、相棒。ナイスアタック。弱点にヒット。さあ。
だけだけこの辺は必要でやりくりできるから敵との相性がいい。え、鍵だって宝箱の鍵。結構ペルソナ5とかでもさ、あ、これ別に違うの、宝箱の鍵だね。そうだね、レベルアップだぜ。この奥はなんかお宝ありそうだけどな。意外と一回も開いてないの宝箱。ここは横は、うわ、シャドウ、あ、あったやっぱり。あっち行って、ここ部屋出てくんのかな。さすがに出てこない、出てこないっぽい。え、ちょっと待って、あ、じっと見てる。帰っていいよずっと待ってる、顔なしが手招きしてる。どうなんだろうこれ。あ、なんか正面からだとアタック入んないの。当たり判定いかなくない。なるほどね。こんなにね、ずっと正面から攻撃されたクマ、敵は2体クマ。ずっと待機しとった。正面からだと一応届かへんの。頼むぜ、ペルソナ。敵は2体、押し切れるクマ。どうやったらさ、あの指示できるんだ。様式がさ、あ、これか。任したぜ、相棒。指示できるわ。勝手に動いてたんだ。伊藤先生、敵一体撃破コマ。勝負。弱点にヒット。いいね。チャンケ。やった。オラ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 。今のマップは自動生成。あ、そうなんだ。回が変わるとマップが変わる。あ、なるほどね。そうなんだ。ああ、連打しちゃった。スライム。まあいいや。先生おめでとう。ね、合体させるね。素材必要だからな。やっぱりちょっとカメラの弱点直したいな。設定画面、コンフィグでゲームパッドでカメラ回転、これだ。待って、逆じゃなくはできないの。キーじゃなくて、回転左右、あ、そっか、入力をこれを左は左にして、ちょっと待って、ちゃんとできてるのこれ。できてないね。なんかやった瞬間にピキンって上に動いちゃうからさ、できてんのか分からへんねんけど、できない。先生大丈夫か。ちょっとカメラの回転変えれないのか。 LR にするか。逆だとマジでやりづらいからさ。で、これで階段登るんだね。LR が一番綺麗に動かしそうだね。自害し、いいね。ここだ。で、階段登る。ふむ。先生の戦い方にはセンスがあるクマ。それに比べて陽介と言ったらうるせえぞクマ。まあ確かにクマの言う通り、お前にはセンスがあるかもでしょ。だからここという時は陽介に戦い方を指示してあげるといいクマ。あ、ここで教えてくれたのね。もうやったよさっき。何か作戦できないのかなと思って。うん、そうだね、指示していこう。もう回復しておくか。ギアですか。よし。一応な、この先何があるか分かんないからちゃんと使っといて。っていうかさ、チエ一人でここまで来たのすごいねあ、みっけ。チエちゃんはこの部屋の中に隠れている。クマ、扉を開けて中に入ります。隠れてんの。
怖いことがあったか。ん、無事か里中。切り出てない里中。赤が似合うねって。ゆき子。天木。私、ユキコって名前が嫌いだった。雪なんて冷たくてすぐ溶けちゃう、儚くて意味のないもの。でも私にはぴったりよね。旅館の跡継ぎって以外に価値のない私には。だけど知恵だけが言ってくれた、ユキコには赤が似合うねって。これ天木の心の声か。確か小西先輩の時も聞こえた。そして多分この場所はユキコって人の影響でこんな風になった。クマ、ユキコ、知恵だけが私に意味をくれた。知恵は明るくて強くて何でもできて、私にないものを全部持ってる。私なんて知恵に比べたら。劣等感抱いてたんだ。知恵は私を守ってくれる。何の価値もない私を。私、そんな資格なんてないのに。優しい知恵。ユキコ、私。優しい知恵だってさ、笑える。あー、ダークユキコが来た。あ、知恵か、ダーク知恵か。あれってまさか。陽介と同じクマ。抑圧された内面、それが制御を失ってシャドウが出たクマ。ユキコが、あのユキコが私に守られてるって。顔怖。自分には何の価値もないってさ。そうでなくっちゃね。あんた、何言ってんの。ユキコってば美人で色白で女らしくて、男子なんかいっつもチヤホヤしてる。じゃ告られてるって言ったもんね。そのユキコが時々私を卑屈な目で見てくる。わあ、やばい。たまんなく嬉しかった。えぐいな。ユキコなんて本当は私がいなきゃ何にもできない。嫉妬だ。私の方がずっと上じゃない。違う。私そんなこと。どうすりゃいいんだ。知恵を守ろう。今はとにかく知恵ちゃんを守るクマよ。やだ、来ないで、見ないで。里中、落ち着け。違う、こんなの私じゃない。バカ、それ以上言うな。そうだよね。一人じゃ何にもできないのは本当は私。人としても女としても本当は勝ててない、どうしようもない私。女としても出た。私はあのユキコに頼られてるの。だからユキコは友達、手放せない。ユキコが大事。そんな、私はちゃんとユキコを。今まで通り見ないふりで私を押さえつけるんだけど、ここでは違うよ。いずれその時が来たら残るのは私。いいよね、私もあんたなんだから。黙れ。あんたなんか。ダメだ、里中。あんたなんか私じゃない。ダメだ、認めなきゃいけないんだ。こんなの見せつけられたら男性陣になるね。わ、こんな姿なの。二人の力でちーちゃん救うクマよ。女の子めちゃめちゃ下にぶら下がってやばいぞ。どういう構造なの。プルプルしてるじゃないか。我は影、真なる我。何あんたら、本物さんをかばい立てする気。だったら
痛い目見てもらっちゃうよ。で、ド S 嬢来た。うるせえ、おとなしくしやがれ。里中、嫉妬の辛抱だからな。さて、そんな簡単に行くかしら。ちょっと、とりあえずは防御力手がすとくか。そら防御力下がったからの、いやとりあえずしガール試しみるしかない。そらウィーク、よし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 、いくぜ相棒。下のプルプルした女の子を潰れたぞ。どけどけ。痛い目見ないと分かんないようね。ひざまずけ。うおぉ、ビリムシが気絶状態になった。ちょっと起こしてくんないよ。それつくな。大丈夫クマ。これはだからくれたのか、アイテムを。焼きまめけ。あ、風だ。風耐性があるってことはスラッシュ。くそ、倍返しだ。もうとりあえずは普通に攻撃していくしかない。疾風はダメ。頼むぜ。ダッサ、目がマジじゃん。けどまだまだこっからだよ。でもレジストが入っちゃうからマハブフじゃん。うらやましい。そら、これ通常攻撃も試してみようかな。でもレジスト変わんないな。なんかしようとしてきてるぞ。相手ばっかマハズ。そら、これ防御した方がいいかな。なんか詐欺すんだ目で見る。マハズ。行け行け行け。敵疾風耐性解けたよね。頼むぜ。さて、ガツンとやっちゃいますか。ここ行っちゃうとダメなのかな。行っていいのかな。オッケー、どけどけ。これまだ反撃でやってくれたんだけど。あんたらバカじゃないの。なんでそこまでして本物かばうの。あんな薄汚い女。また発動した。なるほどね。カウンターはあの壁張るだけか。マハやってくのがカウンターじゃなかったな。疾風の壁張ってきたって。じゃあちょっとこれ。いや。マハブ。オッケーオッケー、防御力が元に戻った。陽介を蔑んだ目で、蔑んだ目が怖いね。そら、多分この時に陽介は防御した方がいいってことだよね。疾風耐性は切れた。オッケー。で、耐性が切れた。うん、ガールが効く。いけい。
ね。チャンス、いい返事だ。いけドイツのメイさんを叩きまくれ。バカにしないでよ。あんたらなんか、あんたらなんか、ひざまずけ。で、また、疾風の壁ね。疾風耐性の壁張った。勝負出るぞ。焼きまめけ。大丈夫。いけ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 、叩くんや。よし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 。まあここは余裕でしょう。自分の中何かで弾けた。レベルアップ。マジです。レベル5。おお、見え。里中、大丈夫か。さっきのはあれ見たら声かけづらいんだけど、マジで。まあな。何よ、急に黙っちゃって。羨ましかったんだろうな。ばっかり。ユキコが。よせ、里中。だって。あれが知恵のすべてじゃない。ちゃんとわかってる。ちゃんとわかってるよ。大丈夫だ。こいつの言う通りだ。俺もあったんだ、同じようなこと。だからわかるし、その誰だってさ、あるってこういう一面。こんな風に思うこと自体が悪いことじゃないからな。あんたは私の中にいた、もう一人の私。後ろめたくはあるけどさ。ってことね、ずっと見ないふりしてきた、どうしようもない私。でも私はあんたで、あんたは私なんだよね。自分と向き合えた。急にちょっとセクシーお姉さんから格闘家の格闘技系のお姉さんになった。ペルソナ巴を手に入れた。私、その、あんなだけど、でも、ユキコのこと好きなのは嘘じゃないから。バカ、そんなの分かってるっつの。おい、里中。平気、ちょっと疲れただけ。平気じゃねえだろう、どう見ても。それに多分お前、俺たちと同じ力、使えるようになってるはずだ。え？なあ、ペルソナだ。どうする？一度戻って立て直そう。どっちも一緒だね。そうだな。里中を休ませないと。勝手に決めないでよ。私まだいけるんだから。無理しちゃい、悪魔。優しい悪魔。別に信じてないわけじゃねえよ。ただ俺らは天城を絶対助けなきゃなんない。俺たちと同じ力があって一緒に戦えるなら回復しといてもらった方が心強いってこと。そのためにも一旦戻って体勢を立て直すべきって言ってんだ。でもユキコはまだこの中にいるんでしょ。私、さっきのがユキコの本心なら、私伝えなきゃいけないことがある。私、ユキコが思ってるほど強くない。ユキコがいてくれたから、二人一緒だったから大丈夫だっただけで、本当は。なら、それを伝えるためにもまず君が元気になる、クマ。ユキちゃんは普通の人、クマ。ここにいる影は普通の人間は襲わない。襲うのはここの霧が晴れる日、クマ。それまでは天城は無事だってことだな。まず間違いない、クマ。どういうこと？どうやら俺らの世界と霧の晴れる日が逆さらしい。ここが晴れる日、俺らにとったら霧が出る日に、被害者は影に殺される。つまり一旦外に戻っても
町に霧が出るまでは天城は安全ってことだ。とりあえず今日は早いし、間違いない。前の山のアナや先輩の時も状況は同じ。知ってるだろう。二人とも死体が発見されたのは霧の日だ。ここでもう一人の自分に殺されて。霧はだいたい雨の後に出るんだけど、町はここんとこ晴れ続きで、すぐ雨が降るって様子じゃない。大丈夫だって。戻ったらすぐ天気予報チェックしよう。でもだからってやっぱりここまで来て引き返せないよ。ユキコがいるのに、一人で怖い思いしてるのに。じゃあこの先どんくらい進めば天城のところに着くんだよ。それは敵だってこの先もっと強い奴が出てくるかもしれない。なのに無理してやられたら他に誰が天城を助けてやれんだよ。俺たちは絶対に失敗できないんだ。違うか。その通りだな。そうだ、わかった。全力で行けるように一回戻ろう。さっきはごめんね、一人で勝手に突っ走っちゃって。うん、気持ちはわかる。今度は一緒に行こう。危ないぞ。気にしてねえよ。天城は必ず俺たちで助けるだろ。うん。牧場物語ばりにさ、天気を気にしなきゃいけないね、このゲーム。なんかこの前入った時より疲れた。頭もガンガンするし。花村たち平気なの？やっぱ自分と向き合ったからなのかな。ある道具のおかげだ。あ、もしかしてあのメガネかけてるかどうかってことかな。でもなんで知恵だけにしとくか。多分ね、メガネじゃないのかな。これにするか。ああ、そうか。お前メガネしてないな。あ、そういやメガネしてんね。目悪かったっけ。お前どんだけテンパってたんだよ。じゃんじゃじゃーん、ちえちゃんにも用意してあるか。はーい、ちえちゃんの黒、オレンジときて水色とか。あ、黄色だ。うわ、なにこれ、すっげー。霧が全然ないみたい。あるなら早く出してやれっつの。今用意したんだ、クマ。いきなり連れてくるから、アシェリコンバ。なるほど、そういうことなんだ。モヤモヤん中どうやって進むのかと思ったよ。ねえ、これもらっていい？マッチのランクは？今日のところは仕方ないけど、でもこれでリベンジできそう。二人とも勝手に行ったりしないでよ。じゃあ約束だ。俺ら全員の約束。一人では行かないこと。危険だからな。みんなで力合わせなきゃ事件解決どころか天城だって無事に助けられないだろ。うん、そうだな。うん、そうだね。私も約束する。必ずユキコを助けよう。よし、じゃあ明日から放課後はできるだけここに来よう。ああ、もちろん学校ない日もな。なあ、俺お前にリーダーやってもらいたいんだけど。最初にこの力を手に入れたのはお前だし、それに戦う力もお前が一番すごいだろ。だからお前が探索のペース決めて俺らがついてくってのがいいと思う。お前にならついていける。仕方ねえな。ああ、頼むよ。俺はほら参謀向き、頭いい人のポジションでさ。私も賛成かな。君がまとめてくれるならなんか安心。クマも賛成かな。君がまとめてくれるなら夜も安眠。クマ黙っててくんない。私今疲労がピークだからさ。みんなの勧めでリーダーを任されることになった。仲間たちと共に事件の謎を追いかける日々が始まる。やっと始まったって感じじゃない？なんだかんだ、やっとチュートリアルちょっと終わりましたかって感じだぞ。また来た。我は何時、何時が終わる。愚者来た。コミュニティがコープね。うん。
よし、とにかく今日は休んで明日からに備えようぜ。まずは天気予報の確認、忘れんなよ。雨が続くと霧になるから注意しないと。あと準備も万端にな。雨が続くとその後に霧が発生する場合があります。天候に注意して探索を続けましょう。なるほどね。これがまあタイムリミットみたいなもんだね。平日の放課後かまたは休日の昼間を使う探索はね。ねえ、ほんとジュネスのテレビがなくなったらどうするんだろう。マジであのテレビが売れたらもう終わりだよね。3人で食卓を囲んだ。あ、今日は堂島さん帰ってきて。以上、全国のニュースをお伝えしました。続いて各地域ごとの話題をお伝えします。堂島は難しい顔で黙っている。なあ、ちょっといいか。お前、妙なことに首突っ込んだりしてないよな。これが刑事の勘ってやつか。昼間の署でのことだ。ちょっと引っかかってな。もしかしてまだ何か言ってないことがあるんじゃないか。いや、そう、そんな心配しなくていいですよ。悩みでもあるのか。こっちも仕事に追われて相手もできず悪いとは思ってるんだが。テレビにちょっと顔を突っ込んだだけです。いや、喧嘩じゃない。夜になるとテレビに映っちゃうんです。こっちはお前を預かる身なんだ。おかしなことには首を突っ込むなよ。いいな。気象情報です。西からの高気圧の影響でこの先しばらくは春らしい晴れ間の覗く日が続くでしょう。このお姉さんがお天気決めるんでしょ。だってお姉さんが晴れって言うといつも晴れるよ。その考えはなかった。お姉さんが決めてるわけじゃなくてな。その発想は天才か。まあいい。お姉さん神やん。重い空気の中ニュースは続いている。かわいい。え、でも天才の発想じゃないそれは。ちょっと確かにこのお姉さんが天気決めてるんでしょ。天気怖い。悪かった。かわいい。七子の守りたい七子の笑顔。BGM いいな。おまじペルソナ感がすごい。すごい。もうヘッドホンで私の頭にさいっぱいペルソナ感が溢れている。さて皆さんどうでしたか。ペルソナ4冒頭、まあ、チュートリアルの方が結構長かったと思うんですけど、やっと始まったっていう感じですけど、皆さん続きも見てくれるかな。では次も楽しみに見てくれたら嬉しいなと思います。まあ、年末ということでね、まあなんかこれ1本じゃなくて他のゲームも挟んだりとか、なんかもしかして2本にやったりとかする時もあるかもしれないんですけど、まあ、一つの楽しみとしてやっていけたらなと思ってるので、よければ一緒に見に来てくれると嬉しいです。ではでは、チャンネル登録まだな方はチャンネル登録、そして最後にちょっとでもね楽しかったなって、続きが気になるなっていう人はグッドボタン、ね、クマ可愛いなって思った人もグッドボタン押しといてください。ペルソナ的存在のクマいいね。クマも結構私好きかもしらん。ではアーカイブで見てくれた方もどうもありがとうございます。最後にバイニャンジャンケンいくよ。バイニャンジャンケンジャンケンチョキ。ではまた次の配信、また次の動画も楽しみにしてください。おやすみなさい。ゆうなでした。バイニャン。